聞くことは何でも聞くで別に、うん、なんか本当に強制することもないしさ、うん、例えば出演時間とかも言うたら、うん、あのその何絶対来いよなんか一回もないし言うたら、うん、でも昨日の場合は正直僕はなんか、うん、いかんでもよかったんですよ、うん、ちょっといいよ、あの、うん、来る気が、僕は家で配信回そうかな思ったけど、うん、なんかやっぱ金町の鍋じゃないですか、みんな脱毛の鍋じゃないですか、でもそれも別に、なんか俺からほんと直接 LINE で絶対来いよ、ああ、な、ないやろ、言うたら、うん、なんか強制ないから、基本みんな行かなかもんやねんなって、なんか思い込んで、うん、だから、あこで行って、僕は配信できへんかったのが、ちょっと配信したかったんですよ、辛かったんですよ、うん、辛かったそういうこと、うん、別に途中でさ、帰ってしてもええやん、言うたら、まあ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 、うん、それでもよかったんですけど、うん、なんかでもみんな正しいんで急にひどい、ほんで、お金は受け取りたくないねんな、今後受け取りたいやろ、どっちなの、受け取りたい、ちゃうちゃうちゃう、あの自分がそれで楽しい枠作りが自分ができたと思えた時に部長にも貢献できましたよとなった時は、あでもそれは山田さんのところのリスナーからのアイテムだから、それはじゃあそんなことない、ケイちゃんはケイちゃんと配信してて、別にケイちゃんのところ飛んでるアイテムはケイちゃんのアイテムやから、うん、それはな、うん、うん、たださっきあれやお金受け取りたくないって言ってたから、いやなんか、うんうん、だから僕が行ったら、うんうんうん、なんかあのなんか気使って渡してくれるから、それは別になんか僕それを持って行ってないから、ただそこだけなんですよ、どういやだからなんか山田さんが気使ってなんかちょっとでも渡してくれはるじゃないですか、まあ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 、まあ、それはな、うん、それは僕は別にそれを思って言ってるわけじゃないんで、別にもう全然普通でいいんですよ、別にそんな、あ、いらんってこと、そうそう、私は いらんので僕は別にその、うん、自分で配信して、うん、稼ぐ、それの収益で稼ぐ、そういう関係性がいい、ああほんと今後はほんと受け取らない、そうそう、ああおおやって、やっぱそれもらってたらやっぱなんか落ち度あるじゃないですか、何の落ち度してもらってると思って、してもらってるっ、こっちは出演料として出してるつもりやからさ、言うたら、うん、はい、一日お疲れさんっつって、うん、それでも受け取らへんってこと、いや、うん、それは別に、それは受け取る、いや受け取らない、受け取らへん、いや そこでなんかできてまうじゃないですか、もらってるとなんかそのなんて できてまう、上下関係ができてまう、逆らへん関係性なんじゃないですか、ほんと僕言いたいこと山田さんに言いにくくなるんで、あほんとはあれやん、今まで多分一回清算したらほんとはもう完璧に対等になるやん、それとはちゃうでしょ、それは違うん、それはちゃうんか、なんでや、それで今まで出たじゃないですか、うん、今まで出た、でもこれからも出たいんだよ、いや、ほんならもう別に、え、どっち、出る、その意思は聞くから全部、うん、でも、してるするって言うから、うん、ちゃんと渡してんねん、言うたら、うん、このぐらいはやってると思うか、いやいや聞くよ聞くよ、うん、こここうしてほしい、ああしてほしいわ、いやたださ、今言ってることやとなんかその矛盾してるとこあるからさ、言うたら、うん、対等で降りたいって言われたらさ、いやだってその対等で降りたいって言うてたらその矛盾やわ、うん、そうそう、それやとあの、うん、今までの分も受け取ってもうてるやん、言うたら、で不正直言われるの嫌や、もうあるんやったら、うん、でも俺は思うで、もう俺はいいねんて、どっちでもそんな、うん、いつも出てもらう人で絶対出演料払ってるから、言うたら、うん、誰でもな、は それこそあの こっちの人気者でもこっちの枠でやらせてくれてたら、うん、その何飯代全部払うぐらいは絶対するし、言うたら、うん、うん、楽しく配信したらいいだけやん、
別にそんなこと気にすることなんかないやん、はい、もうそこをどうのこうの言い出したら部長もやりづらいぞ、うん、そうだねやりづらいわ、うん、だってでもそんなんやそんなこと言われんねやったらもう逆に出てもらうのもちょっと嫌になっちゃうかもしれないよ部長も、うん、でも僕全然関係ない人らまで巻き込んでさ、うんうん、でも一つのこういう金松グループって言ってみんなが楽しい場を作れるように部長も考案してでそれでエンタメもっと盛り上げていきたいって言って選ばれた人やで、うんうん、だから部長もやっぱ誰振りかまわず誰でもええってわけじゃないんやからまあ それは絶対そう、うんうん、で選ばれたんや、はいうん、選ばれたんにもかかわらずそんなこと言われたら部長も相当やりづらがあるやん、うん、そりゃ分かるやろ、はいうん、自分が山田さんの立場になってんのだって出演料渡してて受け取りたくないとかやと、うんうんうん、でももらうっすよせやろ、はい、おおもらうなもらうなうんだからで別にそのもらったからって言って何もその気にせんでも、うん、それは俺こっちからしたらさあゆうさんパオあので出てもらったから当たり前のこととして、うんうんうん、そうそうどないやねんでも書かれてもてるからそこ発揮しようぜてか俺が言ってることが全てやから、うんうん、だってそんなん逆にやでもらえるもんはもらっとかないと今苦しいんやろやろ、うん苦しい状況下でそうそうそうほんで言ってたよあんたも、うん、あの今所持金3000しかない、うん、支給日までしんどい、うんうん、自分で言ってたよねそれでいりませんは自分の身をもっと削るだけやんで、まあ、今やから言うんですけど、うん、あの毎回僕渡したんで支給日までお前これでいけるか、うん、いけるかって言って、うん、毎回ね言うたら、うん、支給日まで足りるかっつってこんな人おらんぞ支給日までしんどいやろっつって、うんこんな人おらんぞってけそれをなんて言うのいりませんとか言ってたらいけるかって言ってやってきた部長の今までやってきたもん何やねんってなるやん飲み物食い物そんだけ今まで一緒にやっていこうぜっていう思いを今踏みにじられてるの部長まあまあ僕はそんなあんま考えないんですけど、ね、いやいや傍から見たらそうなんや、うん、考えないですけど傍から見たらほんま踏みにじられてるの変わらへんこんなもんそれは絶対もうあかんで、うん、今後はもっと僕頑張るんでちょ部長ちょっとついていかしてくださいそれぐらいの勢いでも言っとかないと、うん、でルーコボさんも金松入ったということでえほんまですか、はい、えということでルーコボさんも金松入ったということで顧問僕でもそんなこと喋れないですよ顧問で僕そんな喋れないですよその人の目で見てくださいもう見てくださいうん僕そんな喋れませんよ顧問でよくないもう顧問で顧問でいいんちゃう金松興味ないいやでもあのめちゃくちゃ僕は部長の枠めちゃくちゃ見に行ってるしあ、はい、めちゃくちゃ投げさせてもらってるんで ありがとうございますもうこれからもよろしくお願いします本当に、うん、あとちょっと本当あれなんですけど多分イキリストさんが今度また来てもらいます多分ここにあの人はどこ大阪出身の人多分はいイギリストさんの鳩が多分もうえぐいぐらい飛んでるから、うん、でも結局そのイギリストさんはなんかケイちゃんとスパーリングがしたかっただけなんじゃないの、うん、でそれを俺がおるから乗っかかってきていやただこれスタートはねケイちゃんが結構配信であイギリストおおみたいな、まあ、煽りまくったって煽りまくってるっすちゃんと煽ってるっすうんもうそれでも自分でケツ吹かないやそれ振られたいやじゃあ振られたけど最終的にそれに乗っかって乗っかるんですか乗っかってじゃあ路上だったらいいよそれ煽ってんねん煽ってんのかなうんそれは煽りや、うん、でそれに関しては別になんか雑な振り入れたとかじゃなくてさああ西畑翔平やろあいつなみたいな感じでどやり出してギャンギャン言うてたやん、うんうんうん、そういうふうな言うてもうてるやん、まあ、それは、うん、ちゃんと言うてたやん、うんうん、それはもうそんなのあかんやんもうやらな、しゃあない分かんけど別にそれはスパーリング決定ではないからでも5万くれるって言ってんねんでイギリスとスパーリング出たらやらんのそんな5万円やケツの穴お金ないけどよケツの穴ちっちゃいの、うんうん、まあそれやるやらへんはあんたの自由やからあれやけどさ、うんうん、いやでも最終最後こうやって仲直りね部長も、はいはい、あの
思うこと聞きましたで自分の言いたいことを言いました、うん、どうしたいこれからもちゃんと部長には言わない、まあ、俺の口から言ってもしゃあないで出たのは出たいねんな別に、うん、一緒に配信したいしほら見てみ、はあはあ、ほら見てみ配信できひんからやっぱなんかちょっとなんで俺ここおるんやろみんなみんな配信回してんの、うん、って思う月1回ケイちゃんの家でケイちゃんが配信する回設けるかそしたら、うん、それでいいと思うよ例えばな、うん、そういうんやったらそれ欲しいそれ欲しいんやったらそういう提案をせえって俺ずっと言ってるのほんでさあのまああれまあ確かにあの何 Wi-Fi なかったらできひんっていうの俺頭あるからさ、うん、だから俺昨日相沢さんがケイちゃんの家に行く回わざわざ相沢さんとコラボバトル嫌がられてんのにも勝ち取って相沢さん家読んで1時間ケイちゃんの枠で配信できるようにとかもまあしたじゃん、うん、一応別にそこまでじゃあな言うてるやんだからこういうのが嫌なんですけどこういう形で配信していきたいですやっていきたいです金松グループこういう形でやっていきたいそれ提案せえと俺ずっと言ってるやん俺次行かほうじゃケイちゃんの家でケイちゃんの配信で、まあ、みんなでやるってもいいけどな別に、うん、例えばないやいやそれは気遣うでしょなんで気使うねんそうしたいからああおうそだって配信したいねんやろ言うたら、うん、提案したらええやんあそれは別に舞ちゃんちでいいです、ま、それ舞ちゃんちでいいの僕にたらああじゃないの僕にたらうるさないんです、うんうん、でそういう提案して自分の居場所を確保していったらいいんじゃないのそうやでほんでルーコバさんゴローズくれるって言ってるしなんであれめちゃくちゃ高いんでやめてください。ちなみにいくらぐらいですか？言えないです、ここでは。言ってほしいです。言えないです。いやそれはちょっと取れたか欲しいです。それマジでいくらするんですか？3桁でしょ。余裕です。いや、うん、言ってます。余裕で3桁でしょ。200万とか。200でもいい。あ、400か。金ついては、700万ぐらいかな。400か、600か。ぐらいかやめてください。言ってください。700個言ってるっすよね。そんなもうやめましょう。本なんて何やかけたとかバカらしいとか絶対書かれるんですから。いやそんなことないですよ。僕のあの友達とかは650つけてます。友達は。あマジですか。あのウイグル付きで。富裕層じゃないですか。イーグル付きで650。なんでそんなお金持ってはるんですか。持ってないです持ってないです持ってないです。持ってないです。持ってるっすか。持ってないです持ってないです。ちょっとまたアイテムの本を社長社長アイテムの本をよろしくお願いします、5×10 は、76パオンパオンオッケーいやいやちょっともうお金持ちやめちゃめちゃお金持ちや青を呼べてきてるあ鑑定士あ鑑定士ですはい、いやいやそれもう見たら分かるよもともと慣れ合うっていうかさその別に誰一人別に普通に話し合いする言うてた、そうそうそうもともとな言うたら、うんまあ、確かにルーコブさんも配信上でちょっとまあ何極端なことはおっしゃってたけど、うん、ちょっと尖っちゃった分があったんで、うん、僕も、うん、でお酒も入ってはるし、うん、違うそんな分かってるから別に俺は特段なんか それがどうのこうのじゃなかったよ、うん、だからせやでちょっとじゃねえだろいやこっちのタイプの人はそれぐらい言うよ、うん、話回ってたらこっちのタイプは、ね、今日結構早めにの時間から言えてるんで俺あはいはいさあ分かってるっすよすいませんねはいそんな冗談は冗談で取るから俺そんなほんまに来るような人はもういきなり家の下折ってあの金属バットぐらい持ってるから、うんうん、悲劇のヒロインやりたかったなあなあ かわいそうアイテム欲しかったんかおいおいなあおヤバトの名前タイトルにして閲覧集めてかわいそうやってアイテム欲しかったんかまあまあまあ、うん、もうまだ早いよまだ早いまだ早いまだ早いわ、うんうん、もうちょっとしてからやそれ、うんうん、あんなタイトルにな、うん、まあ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 その時の心境と今の心境違うからね。今だからもっと頑張っていきたいっていう思いがあるんやから、この枠でもちゃんと言っとかないと。これからもよろしくお願いします。これからもよろしくお願いします。あと花屋さんにはもうあのちゃうとこでもちゃんと謝っといて。花屋さんすいませんでした本当。すいませんでした本当に。すいませんでした。
もうコメント見て死にそうなってるわ。うん、でもこれから頑張っていくんだろ。うん、じゃあちゃんと今までこういう形でやってきたけど、新たな自分はこうやっていきますっていうのをここで言っとかないと。うん、抱負を語っとかないと。抱負、目開けやめます。これからの抱負を語っとかないと。お手洗い、どうぞ。頑張ります。無理には頑張らんでいいねんか。はい、もうなんかこれからの抱負。いいお店やわ。 トイレは店の鏡です。はい、めっちゃ綺麗わ。これからの抱負って言って。いい形でなってる。うん、これからの抱負ね。うん、けいちゃんという方、うん、もうなんかそんなことばっか書かんといてあげてね、本当に。うん、ルーコブ嘘つくない、どういうことや。ちょっとまたもう会うのやめて、ほんまに。新しい自分磨きやね、これから。そうですね。うん、ちょっと自分磨きやっていこう。うん、自分磨きね。ケイちゃん、ここのお店の飲食代は？ん？ん？いや、もう部長、さっきもうこれで全部。いいです。いや、でもケイちゃんから取ったらどうですか？いや、いいんすか？もう。いいんすか？うん。でも正直な、ちゃんと飲んでたんで。うん。うん。誰が払ったん、ケイちゃん？いや、もうこれは僕のコピー。あ、いいんすか？うん。いいか、さっきもさっきのもう部長の分でも12分過ぎるんで、はい、すみません、ありがとうございます。うん、これ領収書って出ます？いけます。いけます。インボイスって入ってます？入ってないです。あ、OK、そうです。そういうさ、あの、細やかなとこもさ、知らず知らずのうちにさ、恩恵受け取ってるんやね。まあ別にええねんけど、そんな、うん、あんたのせいで、あの、来たヒトラーの飲食代全部誰か出してんの。うえおい、あんたの飲み代まで。うえ、金松ってこれ毎日やってるんですか？あ、いや、そんなことないですよ。あ、お前ですか？遠く行くこともあるんで。ああ、はい、そっちの方がいいっすね、僕。あ、ほんまっすか？はい、東京好きなんで。僕も東京好きなんですよ。いいっすよね。はい、福岡行きたいっすね。ああ、福岡もいいっすね。はい、ヒットポイントゼロ。おう、おう、まあ、そんな無理に頑張らんでええで。ほんで、あとケイちゃん、おう、別にな、したくないことはしなくていい。おう、で、別にほんまになんかあって、なんか思うことあんねんけど、普通に言うてくれたらええから、それ聞くっしょ。ほんで別に今まで聞かんかったことある？お前絶対これやれやみたいな、ないやろ。うん、なんだろう、言うたら。いや、俺はそんなことないよ、別に。おいしいか、お茶。お茶おいしいか。あくびするやん、バレあくびするやん。いや、さっき、あの、受け取りたくないって言ってたから。はい、気にすんな、気にすんな。あ、うん、すみません。 ありがとうございます。え、他にも何か授業されてるんですか？はい、何やられてるんですか？そう、言えないです。言えないですか？言えないです。もう心は言えないです。あ、
そんなヤバいことやってるんですか。いやいや、そんなことないです。あ、じゃなくて。そんな、そんなことあまりにも身なりが整いきってるからさ、多分なんか他にも手掛けられてんのやろな、俺ら小じきとは大違いや。そんなことないです。あ、すいません、いただきます。はい、まあ、僕もエルメスしてるっすけどね。え、でもそれは本物やったんですか、結局鑑定士。いや、青さんが言うには分からん。あ、はい、俺もエルメスしてるっすけどね。渋いっすね。ああ、ありがとうございます。渋いっす。俺もエルメスしてるっすけど、ゴロズには負けてるけど。ここか、そしたらお時間も、え、もう竹縄。そうですね。はい、すいません、ありがとうございました。ごちそうさまです。部長、コマのどこ行きはるんですか。何も考えてないです。ほんまですか。 いつも何も考えてないですよ。そういう感じなんですか。あ、はい、成り行きって言ったら行こうかって言っちゃう。もう閉店してんねん、お店、いつまでも。めちゃくちゃ厚かましいんですけど、送ってもらえたりします。どこがいいですか。東住吉です。あ、了解して、了解します。送ろうか、そしたら。ありがとうございます。うん、じゃあもうちょっとで切りますかね。いや、いいよ。うん、ちょっとごめん、ジャンバーラーメンはいかへんですね。締めのラーメンですか。そうです。すいません、ごちそうさまでした。ありがとうございます。待っとくか、そこで。いや、送ってあげよう。うん、だって、あれやろ、あの宅もけえへんやろ、このとこ。うん、タクシー代とかいいよ、別にそんな。うん、じゃあ金松顧問でいいな。顧問でいいよ。うん、花屋さんではほんま謝っといてな。うん、ちゃんと俺もまた後で LINE でちゃんと送っとくけど。あんな人やったんや。うん、イギリスといやいや、いいです、いいです、気にせんでいいです。あ、後ろがルーコボさん。うん、ルーコボさん顔イケメンやで。うん、絶対送ってもらえたんですよ。絶対死ぬほど女好きやけどな。うん、めちゃめちゃ女好きやけどな、あのタイプは。うん、え、イケメンやで。イケメン、イケメン、イケメンっす。うん、やばいぐらい。うん、やばいぐらい。まあそう、俺と比べたらな。うん、またそんな言ってるじゃない。何言ってんの。いや、マジでそんな言ってるじゃないっす。うん、いや、負けてるっすよ。最近あれな、目減らなるん。いや、もう情緒が不安定な。はい、一回病院行ったら。病院行かなあかんと。ああ、割とガチで。あ、ありやで。いや、なんか、うん、言われてる。絶対病院行ったから。ああ、うん。あと、ルーコブさんから、あの、太田さん絶対無理やでってちゃんと言ってあげてほしいんですよ。俺、知らないんですよ。あ、知らないですか。知らないです。うん、ただ、その太田さんっていう人も、今日コメントくれてて。うん、はいはい。で、なんか、今日髪の毛切ってあげたんですよ。あ、はいはいはい、聞いてるっす、聞いてるっす。私も切ってみたいな感じやったから。あ、絶対絡まんほうがいいっすよ。あ、絶対絡まんほうがいいっす。毛先だけ。あ、まだまっすぐせんあれしてっていう話言われて。全然いいですよ。切ってあげたほうがいいっすよ。あ、そうなんですか。あ、もう大トラブル、もう今日以上のトラブルになるっすよ。はい、うん、え、僕、その種松に僕何したらいいんですか、仕事は。え、この人担当でお願いしていいですか。やめてください、それは。すいません、もうこの方担当していただいていいですか。もういや、それやったらちょっと部長の、うん、はい、仕事を手伝った方がいい。あ、そんなもう大社長さんよ、そんな。さすがにそこはちょっと。いや、もうこの人担当してもらっていいですか、ほんまにもう。部長のお手伝いっていう感じで大丈夫です、僕は。あの、それが多分一番のお手伝いになるんですけどね。あ、そういうことですか。はい、結構早い。おうおうおう、どこ車入ってきてんねん。着いた？ん？リキリストちゃうよな。うん、やめてや。いや、ありえるっすけどね。ないわ。プリウス乗ってないわ。これ左の方が早いかもしれへんですね。いつもの、はい、いや違う、あの会長の家のパーキング こっちほとんど真っ白になってて。谷間のとこ。あ、せやで。バレ走ってきたわ。一触触発なってるから、うん、え、山田は甘すぎる。顧問アイテムだけ。あ、やめとけ。天狗が米欄地獄やで。米欄地獄やで。もう帰ってからつけるんですけど。もうメンブレせんときな。首つまんない。
339号言うてますよ。ルーコク金松入るならほんと山田嫌いになるわ。339号。いや、入った方がええと思うけどな。ルーコク嘘つき115、うん、俺やっぱ嫌われてるわ。いや、多分ね、過度な発言あったからっすよ。あ、うん、今だけっす、今だけっす、別に、うん。ベルサイユ向かってます、言ってます。ベルサイユ絶対気にする。仲いいっすけどね。ベル君ヒコポンに謝れよって永遠に305号が、うん、あ、ヒコポンに謝らんでいいっす、うん、僕ら、あいつブロックしてからじゃないですか。あ、さっきブロックしてたもんね。あ、うん、まあヒコポンはまあブロックっすね、うん。多分僕入ったらダメなやつですよ、これ。いや、そんなことないですよ。はい、あの、金松、顧問で、ケイちゃん担当してください、もう。うん、久々に、久々にコメ欄荒れてるね。ちょっと俺、ここまで書かれたら俺、へこむっすよ。あ、へこむんすか。へこむんすか。いや、へこみはしないですけど。へこまんでしょ、別に。いや、でも、言い返したら負けじゃないですか、周りって。ああ。言い返したら負けやから、もうアンチしか生まれへんくなるから、それが嫌なんですよ。いや、でも最初はやっぱアンチっすよ、やっぱり。最初はアンチ。最初はアンチからですよ。僕なんか死ぬほど叩かれてきたからね。その部長を知ってる人が僕知り合いで、はい、あ、はいはい、部長がまだ閲覧3人とか、ああ、ありますね、はいはい、の時代の時に、はいはい、落ちた方おったんでしょう、はいはい、まあいっぱいおるっすね。誰かはあれですけど、でそれでその人となんか、はい、まあ、その人と僕ってエッチしてます？してない。あ、してないですか。絶対しない。あ、よかったよかった。間違いなくしてない。あ、よかったよかった。都市が離れてるっす。あ、ちょっと上なんですよ。あ、はいはいはい。あ、よかった、エッチしてなかったわ、うんうん。いや、でもエッチしたかどうかの真相は僕知らないですよ。いや、僕結構過疎時代食いまくってたんで。マジで？エッチしてなかったらいいけどな。うん、うん、あ、で、これ、まっすぐ行って右っすね。朝日奈なわけないやろ、うん、朝日奈年下や。あ、ありがとうございます。いや、なんかエッチしてそうやなと思って、コラボしてるぐらいやったら。俺絶対誰ともしないっすね。いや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 、ほんまっすか。ほんまっすか。誰ともしないっす。で、かわいいリスナーさん来てもしないっす。かわいいリスナーさんがしようよ。しないっす。え、それなんでなんですか。いや、既婚、既婚者じゃないっすよね。いや、既婚はしてないっすよ。してないっすよね。してないっす。彼女さんがおられる。彼女もいないっす。え、ゲイではないですよね。当たり前でしょ。まあ、いやいや、分からん、分からん。まだ分からへんっす。いや絶対無理っす。え、ダメなんですか。無理っす。え、まあ確かにそっちにモテるんすけど、無理っすね。あ、無理なんや。いえいえ。自分は無理でしょ。え、無理無理無理。絶対に無理。テールコースだ。あー、ありがとう、2倍。渡っといた方がいいかもしれないですね。はい。ちょっと遠いんですけど。うん。ケイちゃんは山田に迷惑をかけて、いや俺は別にええよ、金銭、そんな細かいこと、うん、いや、うさんくさくないね、うん、胸元のゴローズ、ウォレットチェーン、クロムハーツ、うん、指もゴローズで、レザーのこのジャケットも多分50万ぐらいする。うん、持ってるわ、持ってるわ。みなり一番ええわ、うん、いやいや、クロム、もう見たらわかる、うん、やばいわ、うん、俺はルーコブさんの何アイテムの欲しい。僕でも結構部長に投げてますよ。はい、ありがとうございます、いつもありがとうございます。あ、アイテムの、ね、名前変えてるんですよ。あ、そうなんすか。そうだから見たことなかったんですよ。あ、はいはいはい、名前変えてます。名前変えてる。それは僕本名変えてたんで。ああ、それよくない。変えました。あ、はいはいはい。今日のゲスト代、はい、パーマ誘って。違う、クロムハーツがやばいんじゃなくて、クロムハーツ身につけてる女の後ろには反射おりがちっていう、うん、違う、クロム身につけてる女の周りはややこしいみたいな、うん、そうちゃう。あ、え、そうなの、アカウント覚えとこう、うん、いや、多分なんかやってると思うけどな、他にも、うん、バー以外もな。で、これ右ですね、はい。まさかこんな早く部長と会えるとは。いや、別に言われたらいつでも会えるっすよ。それは無理っす。いや、いけるっす、いけるっす、全然、うん、全然いけるっすよ。ケイちゃん、へこんでるん。あと、ななちゃんにもちゃんとなんか言うときや。
なんか気にしてやったで。うん、いやいや、ええよ、ええよ、別に。ああ、そう、ルーコボさん。うん、お、ポンちゃん来てる。お疲れ様。前田君どこおんねやろな。K は乗せないで。めっちゃ言われた。帽子。おお。最高です。ちょっと急あかんて、忙しいから。ポンちゃん、ありがとうね。よく気づいたな、俺に。あかんあかん。明日、ちょっと、明日かけて、夕方。自分のやり手の人と、いやどうやねんやろうな、たまたま家とお店が近かったっていうだけちゃう、多分、うん、ちなみにケイちゃん、飲食代後ろの人がおごってくれてんねんで、うん、ごちそうさまは、うん、そういうとこええんちゃう、うん、自発的にやれよ、そのぐらい。マジはどこおるんですか。知らんわ。自発的にやれよ、頼むで。もう強いやろうと思ってたけど。で、渡って左が駐車場ですね。スパワールド行かないですね。あ、そう、おしゃべりゴローズ。ちょっとコーヒーだけ送ります。あ、いい、すいません、ありがとうございます。やった、コーヒー送ってくれるってよ。あ、はい、すいません、ありがとうございます。いや、僕おう、あの人マジで金持ちやぞ。あの人マジで金持ちやぞ。あの人マジで金持ちやぞ、やばいで。顧問は投げる仕事でどうや。はい、パン、少しオッケー。いや、ケイちゃん担当ピン。あの人マジで金持ちやぞ。おう、あやばいぞ。おあー、あれっす、オリバーさん、パン、少しオッケー。おう、あの人顧問入ってもらおうぜ。いやいや、やばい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 。あのゴローズ、ちょ、ほんまに多分500万超えてる。え、ピーの人、あの人何やってる人、何やってる人。 5×5、19パン。あの人何やってる人や。吸いたい、もっと吸いたい。貧困ビジネスやってないわ、多分。ここで言うわけないよ。ちょ、後でこそっと教えて、言わんから。うん。お友達やねんよ。ちょ、後でこそっと教えて、何やってるとか。ただもんちゃう、ただもんちゃう。いやいや、近くとかは多分趣味やと思う。あ、すいません、ありがとうございます。いただきます。ありがとうございます、社長。うん。いいうん、そういえば、お友達来てるっすよ。ポンちゃんですか。あ、じゃなくて、この方ですね。あ、知り合いでしょ。あ、まあ。え、知り合いでしょ。知り合いです。知り合いですよね。知り合いです、うん、ただでも僕、もともとじゃないです。あ、もともとではないです。別の配信者の枠に、はいはいはい、遊びに行ってた、はい、そこの方。あ、うん、あ、何やってる人なんかな、後で聞いとこう。そっか。いや、裏社会ではないよ、うん、もう みなりこんなに、うん、ちゃんとしてはる人やから、うん、番号生ですか。あー、いい、すすす、はらさらさら、やめてください、やめてください。よし、あ、そうか、車開けとくっすと。はい、ケイちゃん、助手席な。よいしょ。ありがとうございます。あー、いい、もうゆっくり乗ってください。また落ち着いたら、いやー、花屋さんがな、悪いことしたな、ほんま。花屋さんにご飯おごらなあかんわ、今度どっかで。うん、金持ちに弱いな。長いものに巻かれるタイプです。はい。いやー、まあでもな、花屋さんはもうそのタイプやからな。うん。じゃあな、税理士にも弱いな。花屋さんに後で謝っとこう。よし。よいしょ。具体的に東住吉はどの辺に向かえばよろしいですかね。ミュートにしとくのはいいですか。ああ、いいっすよ。
あ、っていうか多分ナビしてもらった方がいいんかな、ね、道見ててね、だいたいとりあえずそっちの方向かうっすわ。ケイちゃん今多分地獄やろうけどさ、持ってもらっていい？どれも今地獄やろ、もう嫌なコメント見んでいいから。うん、嫌なコメントな、地獄やろうけど、うん、ここから18分です18分。了解です。社長何やってる人なんですか？いや、何もしてないです。いや、それはないでしょう。これはもうね、僕はあんま金松に、はい、来んなって言われてるんで僕。あー、出た、赤坂だ。もう顧問でお願いします。あ、暑いないですか？大丈夫です。いけます？ありがとうございます。あいつもこう電気つけっぱでやってるんですね。あ、そうですね。あんま良くないですけど。右しか無理ですか？いや、これ左行けるっす。行きますか？行きます、行きます。よいしょ。え、ルーコボさんおいくつなんですか？33です。あ、若いのに。はい、っしゃっすね。何してファイヤーしたんですか？ファイヤーってどういうことですか？いや、送り人というか。送り人？はい。っていうのは？奥稼いだ人みたいな。いやいや、無理です無理です。奥なんか絶対行かないです。いや無理っすよ。ショーで言うたら行ってるでしょ？行ってない。いや、ショーで言うたら行ってるわ。行かない行かない。いやいや、行ってるわ。さすがに無理がある。ショーで言うたら行ってるやろな。部長の3分の1ぐらいですか？いやいやいや、やめてくださいよ。いいや、僕全然ですよ、ほんと僕なんて。うん、部長、配信歴で言ったらもうだいぶ長いでしょ？あ、7年とか多分、はい、ね、8年とかだと思います。僕、ほんまに配信ふわっちとかもともと知らなかったんですよ。あ、そうなんですか？そうそう、お客さんに、はい、面白いよこれみたいなんで、あー、ほんで勧められて、はいはい、初めてです。で、甘いマスクでアイテムこそぎ取って。いや、全然こそぎ取ってない。あ、こそぎ取ってないですか？全然こそぎ取ってないです。あ、2個ありがとうございます。あまりも、ひたすらまっすぐなんですけど、はい、曲がる時だけちょっと言います。あ、了解です。すいませんね、なんか。あ、いいですいいです、そんな金銭取ってください。またお礼待ってます。はい、嬉しい、しましょう。焼き肉でいいですか？あ、ごちそうさまです。ありがとうございます。んけいちゃん、ちょっとみんなしてるしてる。むしろはええよ、努力義務やから。毎日活動してるっすよね。ああ、もう、はい、ま、毎日12時間以上。やば、はい、続いていけるかな俺。だから、あの、当分はあのケイちゃんの メンタルケアよろしくお願いします。そうですね、はい、ちょっとメンタルケア、メンタルブロックをちょっと解除していかないとダメですね。はい、え、で、ケイちゃんフワチポイント3万いったん？まだ行ってないです。あ、まだ行ってないんか、はい、足らんかったか、昨日のバトルで。すいません、いただきます。はい、どうぞ。銀線でよ、ケイちゃん、コメント銀線でいい？いや、おもろい。おもろい、こんだけ書かれてたらおもろすぎる。おもろいおもろいです。そうやろ。そやな、俺は昔めっちゃ叩かれてた、まあ、今もやけどな。いや、ケイちゃんは収入申告してるから、うん、なあ、してるよな。あ、ありがとう、ルーコブさん、お疲れ様、コンちゃん、ありがとう。後で花屋さんに巻物を送ろう。後で花屋さんちゃんと巻物を送ろう。もうちょっと新次さんとも喋りなかったんだけどな。巻物を送ろう。
この辺右っすか、まだっすか、ルーさん、あ、まだですね、まだか、オッケーっす。後ろの人、ケイちゃんより仕事できんねんけど、え、でもアイテムよりも焼き肉行きたいっすね。ああ、ごちそうさまです。そのほうがいいでしょ。僕どっちでもいいっす、はい、もうもらえるもん、焼き肉の方が僕好きなんで、もらえるもん何でももらえます。あ、すいません、これをですね、右へ、右で、了解です。コメント読んでくれてんで、ケイちゃん、ちょっとね、僕今地図見ながらなんでちょっと全然読めてないですけど、ケイちゃん小人図鑑みたいになってんで、大丈夫、いける、なんでにやけた、なんでにやけた、なんでにやけた、小人図鑑でにやけたか、うん、今日何時に起きるんですか。いや、僕もう時間バラバラっすね。はい、もうイベント中とかやと放送時間やっぱ長なってまうんで、もう下手したら日付超えてる時あるっすわ。あ、結構バラバラっすね。バラバラっすね。無通知やからいつ始まったんかわからへんから。ああ、これ無通知書いてるだけで実は通知入ってるんですよ。あ、そうなんですか。はい、ビジネス無通知っす。あ、そういうことっすね、はい、ビジネス。この無通知前に受けてる人おった、ちょっとおもろかったけど。いやいや、もういつもなんか通知来てへんなと思って。あんま読んだらあかんねん。気にせんでいいで。うん。ほんまに、温かい目でみんな見守ってあげて、本当に。この人怖いです。そんなことないよ。目はいい人だから。声に出してコメント読んでみろよ。パオーオッケーよ。ありがとうございます、徳井さん。もう無理。いや、ほんまに温かい目で見守ることが今一番リスナーさん大事なことです、これは。うん。だから僕が多分顧問弁護士として、あ、顧問弁護士はつかないか、顧問として、なんだろう、まずまず顧問で、よくしていこうと思ってるんでね。はい、お願いします、何かあれば。はい、だからちょっと温かい目でちょっと皆さん見守っててあげてください、ほんまに。でもルーコバさん、それが逆に煽りっすよ。いや、ほんまにこれ煽ってないっすよ。あ、いや、ちゃうんですよ、分かるんですよ、それ正論なんですよ、はい、それがでもやっぱりここ界隈ではその逆のコメントを促す発言になってまうんですよ。はい、そんなつもり一切ないからね。あ、まあ、分かってるっす、分かってるっす、はい、それ分かるんですよ。そうなんですよ、うん、いや、ほんまに今ちょっと無理言ってるかもしれないけど、絶対によくしていこうから。顧問お願いします、ほんと、まあ、この横の人のことはもう任せました、もう、うん、よくしていこう、本当によくしていこうぜ、うん。俺自身は別に何か怒ってないからな、最初から、うん、あ、ちなみにやけど、うん、俺はな、うん、いや、絶対きっといいことあるから、みんなも見守ってあげることによって。そうよ、うん、こんちゃん助けて、俺も叩かれてるよ。いや、金銭でいいっすよ、はい、金銭でいいっすよ。まあ、ちょっとやっぱね、まさか花屋さんとかまで来る思わんかったから、うん、その余波もあるっすね、今。もうほとんど全員初めましてです。ああ、マジっすか。はい、もう、なんだろう、いろんなね、種があったんで、申し訳ないですね、部長。
あー、いい、そんなもう、はい。スマホ叩き割るって言ってたやんって言うけど、煽りが張ったらそれ良くないからねっていう意味合いで言ってただけ。あ、それはもう別に、はい、気にしないんでいいっすよ、いいっすよ、気にしないんで。ダンクで突っ込ま、それ誰かが作った話やから。あ、それ作った話なんすか。言ってないっす。持ってるっすね。あ、持ってんねや。埋めるとかも。埋めるは言いました。あ、埋めるは言うた、はい、埋めるだけ言いました。埋めるだけ言うたらしいぞ。海に沈める、それ、なんかそれ言ったっけな、あんま覚えてない、覚えてないね、そんなええやろ、今みんな和気あいあいとしてんねんから。俺は部長の配信はよく見てたかも。そうやぞ、分かってんの。パオン、オッケー、ありがとうございます。まあでも誰も怪我せんと丸く収まったからいいじゃん。うん、そうそう、もうどうなるか思ったけどな。どっか右っすよね、これ。そうですね、この辺ですかね。あ、了解です。あ、もうちょっと先でした。もうちょい先、了解です。はい、もう今日教育お願いします。男もパン話す、ちょっと名前改名しよう。ちょっと俺ルーコブって言われるの嫌や。え、なんて言われたいですか。いや、ちょっと変えます。あ、変えます。はい、ゴブリン言われてるで。笑うな、ゴブリンって。コモン田中とかはどうですか。ちょっと全然、あ、そっち系ですか。あ、いや、そっち系です。コモン田中とか。あ、もう絶対に苗字つくやつですか。あ、いやいや、まあ、そんなことはないですけど、うん、はい、ケイちゃん、花屋さんはもうケイちゃんのことを常に見てるからな。ちょっと要注意人物になってるから今。ああ、そうそうそう、花屋さんはもうケイちゃんがとんでもないことを言い出したら多分すっ飛んで多分来るから、うん、要注意人物。さすがにね、もうちょっと今回でなんやろ、もうちょっとこうしなあかんな、自分がこうやってたらよかったなって思うこと多分いろいろ出てきたやろ。ああ、そう、それだけちょっと肝に銘じゃ言えだけど。はい、こう見るとトップグループ平和やな。ちょ、ほんまは金松の方が平和やなはずやってんけどな。トップグループはどこですか。トップグループは、東京です言うたら。ちなみに業務提携結んでます。はい、こっちと。じゃあ延長押せる得意の後ろの人いらんわって言われてる、やっぱり。あ、金銭でいいっすよ、金銭でいいっすよ。馴染めないでしょね、僕から。いや、大丈夫っすよ。まあ、そんな細かいこと金銭でも、うん、いらんってみんな言ってもほら。いや、いいんすよ、いいんすよ、金銭で。最初はそうなんですよ、みんな最初はね、はい。でルーコブさん配信つけたらブーブー言うてくる人もおるけど、ね、もう全員ブロックでいいですよ、そんな。全員ブロック。ああ、全員ブロックです。ペイちゃんの意図どうにかして。意図。でも来週もう一回メンテナンスでもう一回切るわ。切ってもらい。てかちょっと黒ね、黒に染めよう。あ、それいいかも、ケイちゃん。うん、それはほんまに思う。さすがにちょっと金ピンクはちょっとないわ。うん、俺もちょっとその髪色でカットする。
案が思い浮かばなかったぐらいだから、ここはちょっと黒あかんの。いや、どっちみち金やから色抜けてまだ戻ってくるって。黒やったらもう外出えへんすね。何のこだわりやん。もう出れない。やばいやん。外出れない。やばいやん。石もらえるし。なんで舐められるからと思う。そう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 。舐められることはないやろ。やってないです。あ、普通に切るのうまいだけ。あ、美容師もやってたっていう。やってないです、やってないです。あ、それでカットできるんですか。あ、僕自分で切ってるんで。あ、そういうことか。はい。あ、キーパーやねよ。キーパー。あー、なんか サロンとかやってんのかな。それもちゃうかったな。全然違います。自分でこう髪とかで全然切れるタイプなんで。ほうほうほう。自分の頭も自分で切ってるんですか。いや、これは切ってもらってますけど。そうっすよね、さすがに。スーパーサイヤ人なんは金髪のせいなんよ、これ。これ、うん、スーパーサイヤ人はこれはもう金髪のせい。そのケイちゃん、でもイキリスト戦なるで多分。またならない。ならんかな。深夜せえへんの。路上。路上。ベッカムですか。路上やったらエンタメならへんよ。いや、そんなんいらん。あ、そうなんや。いらん。いらんか。路上で襲ってくれる。ケイちゃんの銃やからあれやけど、でもスパニックやった方がなんか丸そうやけどな。丸く収まりそうやけど。いや、そういうの求めてる。部長、ヤオでしたっけ。あ、はい、僕今家ヤオなんで。ヤオなんですね。はい。ここが結構近いですね、ここから。ああ、そんな遠ないですね。はい、はい。どこのタワーマンションですか。いやいやいや、タワーマンションじゃない。そんな住めないです。黙れ、ゴブ言われた。グローブつけてたらさ、蹴るとかせえへんで。いや、する意味だな。まあ、でも知名度めっちゃ上がんで、多分。いや、そんなんいらん。いらんねや。そうやって路上で狙われてる方がいい。ああ、そうなんや。後ろの人、このゴミしばき倒してって見たらあかんで。なんか 2年以内になんかでも後ろの人にケイちゃんしばかれてそうやけどな。いや、絶対僕そんなことしないです。、ま、回ってないとこでもう、もうごめんよ、まあはだるって言われてるやん。はい、呼んで。山田さん、やっぱもうあいつあかんすわとかって殴ってそう。いやいやいや、いれば、てか俺部長がつけてるあれをいれば俺もう腹よじれるぐらい笑ったっす。ああ、ほんますか。あれはほんま反則。ああ、そうっすよね。あれつけてのパオンはやばい。やばいっすね。うん、まあ、あれほんまに腹よじれた。面白かったわ。もうちょっとかな。そうですね。ね、そうですね。あ、いい、いいっすよ、その金銭取ってください。家でも配信してください。あー、家はね、ちょっとあんまりしないんすよね、僕。女おるからでしょ。いや、いないっす。え、ガチでいないっす、ほんまに。えー、こんなことはほんまに嘘でもついても何の意味もないんで。でさやけどな、ほんまにおらんすよ。逆に誰に聞いてくれても。え、逆になんでいないんすか。いや、もう今はいらないですね。それ、なんでいらないんすか。いや、おってもやっぱり
ビジネスの邪魔になるんで。ああ、仕事忙しいですか、はい、いや男は無理ですよ、ポンちゃん。やっぱあれやな、仕事人間はやっぱみんなこうやな、俺と一緒のタイプやわ。なんかペット飼ってそうやけどな。ペットいそう。ペットはいない、うん、あ、女の子とペットって呼ぶタイプですか。あ、そっち。そんなわけないじゃない。あ、じゃないですか。鬼畜やん、言ってること。男はやっぱり言ってること鬼畜やん。ね、そんなこと言ってたらモテないっす。うん、うん、横のやつ急に喋り出したやん。おお、テンション上がってきた。なんか楽しくなってきた。楽しくなってきた。帰ってから配信つけんの。うん、頑張ってやりや、うん、また バトル出したるわ。いや、で、あるやん、サマー行ったら下ろせるやん。あ、でも分からんすよ、やっぱり。なんで下ろされへん。え、なんでサマー行ったら身分証ないっすもん。なんで免許証、なんかあるやん、マイナンバーかなんか。いや、あれなんか、そんな聞いとんねんけどって。父さん、俺ほんまに分からんすよ。え、分からんって。 やったろか、俺が。俺、あれやで、マチャの本人登録、俺、この辺ちょっと非公開ですね。この辺非公開です、はい、家バレ NG です。すいません、この辺もね、はい、右お願いします。右で、了解です、はい。せやな、画面酔いはもう無理やな。いや、無視ちゃうよ、父さん。あんま、そういうの、あんまり非公開ないよ、すべて言うたらダメやから。申し訳ないです。で、これ右やな。僕は普通のアパートなんで。どこのタワーマンションですか。いやいや、この辺タワーマン絶対ないっす。まあまあ田舎でしょ。まあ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 、でも別に前住んでたとこちょっと都会やったんですけど、ちょっと田舎の方に引っ越してきました。まあ八尾も変わらんすけどね、はい、この感じやと。はい、次をですね、右でお願いします。次は右で、了解です。はい、すいません。はい、ありがとうございます。お疲れ様です。お疲れ様です。はい、お疲れ様です。いや、なんか部長、ほんまそんな気ぃ使わんとってください僕。ああ、いいですよ。で、もうあのケイちゃんがメンヘラ起こした時は、はい、あのもし近くにおるんやったらよろしくお願いします。わかりました、はい、すいません、ありがとうございます。はい、お疲れ様です。はい、お疲れ様です。すいません、お疲れ様です。はい、お疲れ様です。出発進行。いや、あれやんな、卒業せえへんねんな、結局。そうっすね。うん、で、極論、なんで泣き出したん、ケイちゃんって、配信中に。ルーコボさんに煽られて、横で話されて、で、あれか。そうっすね。あ、そうかなって思っちゃって、みたいな。そう、その感じ。いや、ちょ、俺分からんねんけど。なんもないやろ、なんも。人から言われたら思い込んでまうもんな、あんたな。病気でしょ。なあ、うん。あと、ええ年して泣くなよ。いや、な、あれわざとちゃうんですよ。自然出てくるんですよ。うん、ちょっとでも、ええ年して泣くなよ。うん、男泣くみっともないぞ。今日そうなると何しようとしてたんですか。いや、何も考えてない。もうキャリーのチャリー取りに行こうかな思ったけど、もう明日にスライドや。何かあったんですか、それ。いや、別に何もないよ。何かあったんすかって、あんたが何かあってんやんけ。勘弁してくれよ、ほんま。キャリーちゃん住むとこ決まってるはずやね。チャリ持って行ったらな。あ、でもあれでしょ、関東から帰ってこないでしょ。いや、香川くんの誕生日あるから、8日いや、8やから、まあ7か6には帰ってきてる。俺2日あり行ってこうかな。どこ。あの
ゴミ拾い。あ、花屋さんの？いや、そっちちゃう。そっちじゃないん？あの、みなみのやつ知らんすか？善一くんの。あ、善一くんの？あの、養分さんとか。いや、そこは花屋さんのゴミ拾いちゃうん。お、え、そんなんやるんですか？それは知らんす。いつやるか。まあ、イギリストさんも来るやろうけど。そうおもろいんすか？いや、知らん。言ったら、えらいことになるわ。もう一、今はね、ショートさんです。あ、アホさん、あ、それ聞いた。俺、イギリストガチやったな。もう、アオとはもう二度と関わらんっつってた。そう、そういえば。うん、確かに言ってた。で、たまたま俺ふわってイギリストバーン開けやから、まあ放送見れてん、昼ぐらい。うん、あ、アオさんとはもう二度と関わらん言ってた。ちょ、ケイちゃんタバコ一本くれへん？あ、ちょっと待って。あ、いいよ、ゆっくりで。タバコどっか行った。うん、もう無理やわ、みたいな。そうそうそう。いや、ちゃう、なんかもう あいつとは配信外やっつって、うん、ふわって言ってたよ。青さん、金松入るか。うん、ちょっと後で花屋さんに巻物送っとくわって花屋さんに言っといて。巻物送っとくわ。もっとかといえば、あんたのせいやからな。まあまあまあ、先週そうですよ。勘弁してよ、ほんま。おにぎりさん、パオーオッケー。で、あと七地ちゃんとも何かあったん？何かあったんか。七地？あ、うん。なんかそこも小競り合いになってるって鳩聞いた。まあ鳩で聞いただけやからあれやけど。なんか七地ちゃん怒ってたみたいな。あ、そうなんですか。あ、うん。逆になんでーす。あ、ほら、なんもない。めっちゃいい人っすよ。ああ、そうなの。うん、いまいちだ。ちゃうね。まあ、一個ケイちゃんを擁護するとしたら、横におる人に、そう、あの、煽られたらさ、すぐ思考がそれになってまうね、この人は。洗脳されやすいっていうか、そうそうそう、それはあるよな。で、それ言っちゃったらどうなるかとか、そういうの全然分からへんからさ。うん、じゃあルーコーさんに洗脳されたん、ケイちゃんは。いや、されてはないです、うん、今の言い方やとそれやぞ。ああ、うん、されてはない。されてはっていうことは、されてもない。いや、別に対等やで、別にお金渡してようが渡してまいかな。俺の中ではな、別に、うん、同じ人間じゃん。全部人のせいか。いや、俺は別に、うん、そんな、なんも思うことない。え、最終不満はもう別にないねんな、あんの、なんか。ないっすよ。何やろ。じゃあ別にあんねやったらあるで、今でも別に言うてええねん。うん。ここいや、ここいや。うん。あんねやったら、いつ言うてもええねんってこと、そんな。うん。うん。金銭と。一緒に淀川で花見見ようね。オッケーよ。うまい。いや、そりゃ。ほんと、金松さ、金松という団体から辞めて山田とだけ絡みたいみたいなんて、もう別に それはそれでもええねんってこと。あとケイちゃん。ああ、そういうことですか。うん、それも別にあかんことないからな。うん、ちなみにな。
いやでも今の状況を考えたらそっちの方がいいでしょ。いや別に俺はそんな何も考えない、自分がしたようにしたらいいね、うん、それはな、うん、で別に無理してなんかあの来なあかんとかもないから言うたら、うん、全部は、まあうん、自分の好きなようにしたらいいねって、うん、でも最初俺は何に謝ったらいいんけちゃう、何を謝ったらいい、謝るわ、いや、もう何もないじゃん、ちょっといいよいいよ、ここは謝ってくれ、あんねやったら俺謝るで、なんか、どういうのやつ、おう、いいよいいよ、謝るわ、なんか持っていき方っすね、持っていき方が悪い、展開の持っていき方がちょっとしんどかったっすね、うん、展開の持っていき方がしんどかったことを俺謝ったらいいか、すまんな、ケイちゃん、あ、うん、僕も許してよ、すいません、うん、はい、ごめんね、展開の持っていき方がしんどくてごめんね、それでもうなんかちょっといっぱいいっぱいになってる、お腹いっぱいになってる、ああごめんね、ほんと、まあ要は多分メンタルが弱い、うん、ごめんね、メンタル弱いケイちゃんがしんどくなるようなことしてごめんね、うん、マジでケイちゃんは俺にさ、はい、謝りたいこととかない？謝りたいこと？ないか、なかったらないでいいよ、ないか、いやでもなんか僕は山田さんのところに行ったらやっぱなんか迷惑かけてることしかしてないから、ちょっと迷惑はかかってないねんって、かかってないかかってないかかってるように思うんですよ、ちょっと思わんでいいよ、なんかやらかしてることがやらかしてることがいや、ないよ別に、それだけですなんか配信中やからって変なこと言ってなかった今日、ん、いやケイちゃん自身かな、ルーコブさんは置いといて、あ、山田さんのこと、うん、なんか言ってなかった配信で、言ってたの、何も言ってなかった、なんか言ってたって流れてるんですか、あ、いやいや知らん知らん知らん、え、なんか言ってた、え、どういうことどういうこと、なんか言うてた、何か言うてた、あ、ちょっといいよ、何も心当たりないっていいよ、別に、あ、おもちゃ扱いされてるみたいな、あ、そうそう、それは聞いて、あ、じゃなくて、うん、え、それだけでしょ、あ、それだけなん、うん、あ、そうね、それが しんどいみたいな、土下座させて謝らせたいとか言うてなかった、土下座す、いやそんなんは言ってない、土下座しようか、そう来てるんですか、土下座しようか、いやいやいや、なんでよ、え、しようか、そんなんが来てるんですか、え、そんなん言ってないよ、そんなん言ってないよ、あー、土下座させて謝らしたいっすね、土下座させて、それ言ってないよ、あー、そのコメント流れてるんですか、ああ、いやいや、うん、じゃあ知らんで、みんなそれ割と言うてた言うてた言うてた、割と言うてた、ああ、うん、まあまあ言えねんけどな、土下座しようか、俺言ってないな、いいんか全然言ってない、言ってないか、そうか、何にでしょ、結構平常心、それより花屋さんがボブシン入れてたことでもう頭パンパンになってもうたわ、はい、もうどうやって止めようかなみたいな、もう
どうやって止めたらいいんやろみたいな、絶対無理やんみたいな、無理ゲーやんみたいな、入るわけないやん、もうめちゃくちゃ言うてるわ、ほんま。それで花屋さんに謝っとこう。絶対入らんやろ、絶対入らんやろ、やめろ、やめとけ。もう こんな汚れ集団に絶対あかんわ。あと飛ぶな、あと飛ぶな、あと飛ばすな。教育的指導何がこの絵面、パオーザス、オッケー、10個、数字オッケー、すいません。いや、今日はもうええやろ、あんたの飲み代全部払ってんから。今日はええやろ、ケイちゃん、うん、出演料、今日はええやろ。ちょっとお参りしてもえ、どんぐらい飲んでたん、ほんで、あんた結構飲んでたん、 あれで足りたんかな。いや、これでも何倍ぐらい、何倍っていうか、僕え、もともと飲んでてやろ、店で。ちゃうの、あれは、なんか髪の毛切ってて、カラオケ歌いに。うん、でもあそこ飲食店やん、営業時間が明けてくれてやで。で、あんた飲食してるやん。え、飲食飲み物ですか。ああ、おう、酒も飲んで。あれは、うん、あの飲み物は、うん、その前の飲み物は、うん、なんかあの人の友達が出したビールを僕に飲ませてくれてただけです。ああ、そうね。はい、タックスはあんの、あそこないでしょ。ないんか、ああいうとこは。ないっすよ。ああ、ないんや。ある店やったら、なんか店の前にチャージとか書いてるって。あれやん、その何、営業時間外1時間空けてくれて、で、みんなの飲み物出してくれてたからさ。
足りたかな。であれや、花屋さん、あの時な、あの飲み台って言うと置いていったやん。あ、はいはい。あの、払わしたらあかんで、刑事。ああ、そうですね。止めてや。あれ、あんたとプード飲み台も置いていこうとしてたやんで、あれ。あ、じゃあ払わしてない。結局払ってもらってないねんけど、必死で止めたわ。知らず知らずのうちにお世話になってるところもあるからな、いろんな人にな。俺にはそんなん感じんでいいねんけど、あんだけケイちゃんにも腹立ってた花屋さんがな、そうっすね、そう、ケイちゃんの分の飲み代もつってあの置いていこうとして、ああいうのは止めなあかんと、ちゃんと、はい、うん、覚えていこうぜ、そういうのが。まあ形としてはさ、ルーコブさんのお店にな、はい、まあケイちゃん発信のことでさ、まあごたごたなったやん、はい、でおまわりさんも来てたやん、はい、でそのおまわりさんの対応してくれてたのシンジ君やん、あ、はい、で お店にも多少なりとも迷惑もかかってるし、あ、はい、まあ、だからこと ルーコブさんに会った時に、はい、あのすいませんでしたって言っとくやね、あ、はい、おまわりさん来た。でそれ新次君が映ってへんとこで対応してくれてたから。まあちょっといろいろな短期間で起こったからな。あれかもしれんけど。おもん、いていていていよ、いていよ、覚えた覚えた。いや、もうちょっとしたら帰って配信できるからな。今日配信つけたらさ、ちょっと厳しい言葉もあるやろうけど、
金銭でいいよ、ケイちゃん。金銭でいい。なんで今日、うん、なんで今日この辺満車なん？あ、じゃあハロウィンやからちゃうんですよ。ハロウィンの1日前やからちゃう。ああ、そういうことか。多分西成でハロウィンやんの？やらんしょ。やらんの？普段こんなんないっすよ。ないよな。もう今日ほんまマジで大変やったわ。駐車場も。今日多いんじゃないですか、見えるの。今日ハロウィンか。今日あかんわ、全然見えへんわ。オッケー、ありがとう。ありがとうございます。うん、じゃあ、まあ、頑張って家帰って配信し。はい。うん。オッケーです。おう、気をつけてね。はい。うん。ファミマの方行ったな。うん。え？ちょっと待って。ここにあってんや、探してたのに。うん。ここにあったんや。探してたのに。いやいや、これはもうあれよ、あかんよ。特級呪物やから。うん。いや、ごめん、仕込んでずっと探してたけど、なかったん。うん。アンケートの、だから多分誰もいらん。そんなことないよ。うん。うん。まあでもなんかあれちゃう、思ってたこと言えてすっきりしたんちゃう。はい、パンを渡す、OK、いいよ。ありがとうございます。いいよ、特命さん、地位の人、うん、はい、おやすみ、あゆみちゃん。いや、あの感想別に、いや、なんか花屋さんに悪いことしたなと思って、ちょっと、すいませんでしただけしとくわ。ん、携帯どっか行った。え、嘘やろ。花屋さんにすいません、あ、ここにあるわ。あ、ちょっと待って、俺、花屋さんだけちょっとちゃんと謝っとくわ、うん、忘れてた。謝っとくわ。うん、まあ一応 LINE だけ入れるとい、まあせや なそれはちょっと どうしようもないな、教育不足ですね僕の、はい、まあ、教育不足です、まあちょっとずつ良くなるんじゃない？ちょっとずつ、うん、いろんな人の意見とか お力添えで、うん、まあなんかケイちゃん的にはあれじゃない、あの社会復帰、うん、配信で社会復帰、うん、が多分目標なはずやから言うたら、うん、うん、いや俺はいいよ別に、うん、まあ、やっていく過程で。まあ、そういうの身についてくるんじゃない？言うたら、うん、うん、そうそう、俺も数年前やばかったし、うん、毎日だ、うん、いやいや、マイナスしかないことないよ別に、全然そんなことないで。だから すぐちょっと これなってもうて、うん、てかそれもな、見てたらコメントでコメントでもう一人でいけるねに対して、うん、そう思い込んでこうなってまうみたいな。はい、パンを渡す、 OK、 分かる言うたら、うん、そういうとこはあるからな、
いや今日はもうさすがに渡してないけどな、言うたら野菜やろ、はいパン渡す。え、あかねちゃんガチ恋やったんちゃん、ガチ恋やったんじゃないの、けいちゃんの。今日渡してまたで、その代わりにあのお店の分はちょっともう全部僕でちょっとあの払わさせていただきました。はい、パンをあざす、お疲れ様です。今日も赤字スタートだぜ絶好調、赤字スタート。まあ一応その お店に迷惑かけた代も込み込みで位置置いてきた一応、うん、ありがとう、パンをあざす、オッケー。はい、サメちゃんもパンをあざす。お、謙虚に行きよう、謙虚やな、うん、今日でがっかりよ。ケイちゃん唯一のガチ恋おらんくなったぞおーい、うん、ガチ恋おらんくなったぞ。いやいや、まあそれはしゃあないよ、うん、まあやっぱそれはな、一応自分とこのかっこ仮従業員やから、うん、それは、うん、うん、まあしゃあないですね。唯一のガチ恋が、あ、チョコちゃん、はい、パオン当たり、ありがとう。うん、致し方ないよね。タバコ買いに行きたいな。俺別に何も、うん、好きも嫌いも、うん、二度と見たくない。彼女いないっす、はい、彼女いないです。仕事人間なんで、ルーコボさんと一緒で。うん、いや、そんなことないけどな、別に俺はそういうのはあんま。ああ解雇もやむなし。いやでもまあまあな、もそもそも金松はさ、あの出入り自由やから、もう基本的には映ってるだけで不快。いや、こうちゃんの方がマシはないな。あの子はやっぱあれ平気で絶対ツイッターアカウントつくから、まあ、花屋さんも、あの、はい、顧問みたいなもんなんで、もうお願いします、今後、うん、あの人がやらかした時、正しい道に向けてあげてください、もう、うん、まあ、せやな、米走らす天才やからな。いや、まあ、だからそんなん、今言うてさ、いきなりその何、全部が全部をこう何できひんからな、言うたら、うん、まあ、ちょっとずつあかんところはあかんって、あの、うん、それなりに、うん、言うていくじゃないけど、うん、マジで焦ったわー、ほんまに。もうしかも俺より先ついてんのがもう、あ、20枚パワー出す、うん、もうどないしようかな思った、うん、冷や汗かいたわ久しぶりに。口、まあせやな、口は災いのもとよな、うん、その、うん、それはもう何年かかんだよ、2年以内にはどうにかしたいけどな、うん、2年以内には。まあこう一気にいろんなことあったから、うん、その細かいところまではちょっとそのな、把握できひんはあるんちゃうか多分、うん、え、入ったらあかんの、あの人339、うん、俺的には別に顧問でいいんじゃない、顧問で、うん、けいちゃん担当でいいんじゃない、うん、あかねちゃんパオーザス、ほんとね、いつか一緒に淀川で花火見ようね、オッケー、いいよあかねちゃん、うん、あかねちゃん山田の方が近いだろか、もうそしたらもう山田にしとくか、もうムカ、うん、つきすぎて。いや俺でも俺自身がさ別にそんな何も腹立つことないからさ、言うたら、うん、今の段階ではな、うん、あーパオーザショベルカーで言うの人ありがとうございます。そうそう、俺あんまそういうので腹立たへんから、なんか電話かかってきたぞ。はい、もしもし、はい、何でしょうか。あ、すいません、配信中とかですかね。いや違いますよ、いや配信中じゃないですけど、なんですか、アリエルさん。あ、すいません、あ、うん、配信、本当に配信中なんで、今配信の外配信やってたんですよ。うん、だから
山田さんの LINE 教えてくださいっていう方がいて、うん、聞いたらしいんですね。うん、でちょっとそれ教え方が分からなくて。ああそうなの。DM 送ってきてって言っといて。いやほんでさ、あれやん、まあ、ケイちゃんの話戻るけどさ、言うても。もしもし。ちょっとケイちゃんの話やな。うん、そうそう。お、アリエルおるやん。お、いらっしゃい。どうしたのアリエル。今電話かけてきてたけど。お、今つけたとこやから配信。あ、アリエル来たやん。あー、まあそれはほんま、マジやな、317号。うん、なんやったらほんま別にやらしいから、で天狗発言ちゃうで。お金払ってでもしたいっていう人おる。ちなみに、うん、それはマジやね、317号。うん、確かにおるよ。ちゃうやん、あれや、連絡先プラス押したら送れるからありえる。え、どういうこと？プラスマーク押したら送れるから。プラスマーク？うん、そうコメント書くんか喋んのか どっちかにしてくれへん。絶対私の電話番号、すいません、入ってきて、ごめんなさい。はい、プラスマークってどうやってやるの？だから LINE のプラスマーク押すね。わかる？ LINE のプラスマーク？そう。だからまず LINE 開くやろ？ちょっと待って、教えてください。ごめんなさい。ほんとごめんなさい。LINE のプラスマーク、LINE 開きました。うん、LINE 開くねん。な、アリエル。はいはい、うん、はい、LINE 開いて、まず。はい、開きました。で、その教えてほしい人とあなたは LINE 繋がってんの？なんかさっき言ってたのにいきなりこうやって配信してたんですよ。今さっきで。あ、パン、ゴシゴシゴシ、オッケー、ありがとうございます。H の人、ありがとうございます。ありがとうございます。ゴシゴシ。お前は言わんでええねんって、それ。お前が言わんでええねん。なんかよくわかんなくなっちゃった。ちょっとシンプルに行こう、シンプルに。うん、ね、LINE、俺の連絡先が、お前持ってるやん。うん。言ってきて、コメントで。じゃ、コメントで言ってきた？どういうこと？そう、それで、じゃあ、DM 送ってくださいって言ったら、まあ、誰だか分かったんですけど、うん。どうやって教えたらいいか分かんないんです。あ、LINE では繋がってないねんな。その人とは。そうですね、あ、ほんじゃ、その人に、俺に DM してって言っといてくれへん？そしたら。DM、はい、分かりました。うん。LINE 欲しいですって。うん。はい、それでいい？はい、よろしくお願いします。はいはい。でその人あと今から配信中、その後で遊びに行けたら行きます？ああ、いいですいいです。あ、そんなことあらないでください。ちょっと、まあ、いいですって、もう、うん、いいですって。いいからその遠慮しなくていいです。ちょっともうはい、またありがとうございます。はい、歌ってよ。何を？歌って、モームス。モームスの何がいいですか？どれでもいいから歌って。もっと大きい声で、大きい声で歌って。もっと。どこで歌ってきたって、先生と思ってた。
もう一回歌って、はいゴーゴーパオーゴショショッケーいいよ、処理場ありがとうございます。歌って、タバコ買いに行こうぜ。はい、パオン、アザス、ありがとうございます。いいよ、タバコ買いに行こう。タバコないね。あ、花屋さんからです、すいません。パオン、アザス、ありがとうございます。すいません、ムーの人、ありがとうございます。いや、どっちもどっちやろ、うん、ありがとうございます。すいません、本当にご迷惑をおかけして。ちょっとあれやな、いやもう歌ってるから、まだ歌ってるから。あ、ちょっと待ってよ、さっきあれしようか、ホームの人、いや分からん、どうやねんやろうな。ああ、ああ今のがアリエル、うん、あ、サメイちゃんありがとう、パオン、あざす、オッケー、サメイちゃんいいよ。ちょっと待って、大人の事情してくるわ。ちょっと待っててな、ちょっと。よっしゃ、待って、アリエル、精神病棟から電話、よし、オッケー、おかえりなさい、ちょっと諸事情ですね、忘れもんないな、よし、行こうか、よし、行こう。あ、鍵閉めとかなあかんな、タバコないからさ。あ、花屋さんリスナーか、すいません、ごめんなさい、本当ご迷惑をおかけしました、本当に。どこ行く、いや、タバコないか、タバコ買いに行く、タバコ切れてん、どっか忘れてたんかな、言うたら、すいません、花屋さんリスナーさん、どこや、すいません、ごめんなさい、もう電話切れてるかな、さすがに携帯は持って行きたいな。あの、タバコないね。まだおるやん、もうまだおるやん、ちょ、電話切ろうぜ。アリエル、入ってきた、あ、見ました、皆さん、ちょっと出て、よいしょ、 OK、 よしか、タバコ買いに行こう。もうだいたい、いいね、もういつもこれやから。あー、
キャベツ焼き行きたいけどまだ早いな。鼻から下は長いな。うん、まあ鼻から下も長いけど木も長いから俺。うん、あーほんま、マジですごいトラブルとかならへんくてよかったわ。うーわ、スノボの板落ちてる。スノボの板落ちてる。うん、いやもうチャリめんどくさなってきた。明日にするわ、明日にするもう。うん、ちょっとタバコだけ買いに行って、あれしょ、おゴミすごいよやっぱり、うん、場所柄な。あと今日結構寒いな。あ、2本だけあるわ、2本だけあったわ。あ、パチモンパチモンパチモン、うん、本物やったら、あのここの紐ほかさん。うん、ここの紐うっとしいなっつってそのままゴミ箱に入れません。偽物です。はい、あれやったらまたタグ切ったるけどな、もう、うん、その本物疑惑向けられるん結構あれやわ、よろしゅうないわ言うたら、うん、あのちゃんとパチモンです言うたらしっかり、うん、あ無料アイテムありがとうございます。まあ本物、本物って言われたら、西成二枚舌始まった。いや花江さんはいつもガチよ、そんなネタで怒ることないから言うたら、いつもガチやぞ。無料アイテムありがとうございます。もうあんま泣かしたりなや、ケイちゃんのこと、うん、違う、本物ちゃうっつってんねん俺。いやーそらおー、いや本当ありがたい、ありがたいわ本当、うん、大阪で怖い思いせんで済んでんのは花屋さんのおかげやからな、うん、え、どうなったん。いや、とりあえず一件落着かな、うん、一件落着かな言うたら、まあ、まあ、ケイちゃんはだからよう何、え、もう結局どういう話やってんやろな。いや花屋さん何回も会ってる、何回も会ってる、うん、何回も会ってるよ。いやいや、おこがましい、おこがましい、用心棒とかおこがましい、うん、お俺より俺より早いはびっくりしたけどな、うん、でかいよ、でかいよ。いや卒業せえへんかった、うん、いやだから卒業しなかった、卒業しなかった、うん、しなかった。あ、まとめ、はい、まあ、ざっくり何やろ、ざっくりやけど、まあ、ケイちゃんが、今日ルーコボさんっていう人と、まあ、一緒にいてて、でどういう流れ、なんかまあ、ちょっと俺要所要所の録画しか見てへんからな、よう分からんねんけど、うん、ケイちゃんがだから、まあ、ルーコボさんと話していく中でなんかあの不満があると、うん、不満がな、うん、で金松辞めるみたいな、うん、辞めるみたいな話になってて、でそのまあ要所要所でちょっと行き過ぎたエンタメ発言がまあその ルーコブさんサイドにあったみたいで言うたら、うん、まあって言っても エンタメって言ってはったからまあエンタメでいいねんけど、うん、そうそう、ほんであのまあ山田君来てよって言われたから、あのあじゃあ行きますっつって、うん、そうそう、じゃあ行きますっつって行って、うん、ルーサナかあれよな、うん、そのそまあそこのその発言の部分で花屋さんがもう完全に火ついてもうて、うん、火ついてもうて、俺より先に現地入り、
それはその何、まあそこは着く前にも多分解決してたっぽいから、うん、やねんけど、なんかその、うん、もうケイちゃんもなんかもうふにゃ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 してて、うん、まあ言いたいこと多分言いにくいというか、まあ下手くそやねんやろうな、伝え方がな、うん、うん、そうそう。で話し合った結果、話し合った結果、ケイちゃんはなんか金松におると、うん、なった以上、うん、ほんで何あの今後出演料はだから受け取らない、受け取らないになったんか、うん、って言ってたけどな。ああそうそうそう、もういや、ちゃんと金松は辞めてないと思う、多分、うん、いやでもケイちゃん曰く保護抜け出してやっていきたいみたいな、うん、あ受け取るって言ってたな、受け取んのか、うん、うん、いやまあどうやねやろうな、まあその辺は別に おいおいでもいいけどな、言ったら。ただ一切受け取らへんって言うんやったら 今までの分、うん、やっぱ多分返してもらう方がさ綺麗からさ、うんまあ、それはまあ今後どっちでもいいよ別に、うん、あブラック会話ちゃう、全然ちゃう、全然ちゃう、ちゃんとなんかされてるみたいだ。申告要するって言ってたで、してるって言ってたで、うん、まだ山田は腹黒い、いや言っててもいいよ別に、うん、それ別に言ってんのはいいけどさ、そんなせやな。いやどうやろう、ワンチャン事故ってすげえ投げ師さんみたいな人がパーンついて、うん、毎月12ヶ月コンスタントに売り上げで100超えてきたらワンチャン夢あるけどな、うんうん、いや、やってたら可能性はあるから、うん、今のまんまやとちょっと低いけど、うん、まあでも何あるか分からんからな、やってたら、うん、一発逆転、うん、ああプラタンさんも怒ってた米で、うん、まあ金松の活動方針といたしましては、まあ去るもの追わずやし、うん、何来るもの拒まずやし言うたら、うん、別に、まあ、本人の何意思、あ俺うどんさんとコラボしたで、したした、うん、うん、まあちょっとよ、まだ経過観察ね、はい、経過観察、うん、いやまあ利害関係とかあんまそういうの考えてないからな言うたら、なんか手伝ってくれたら何まあその出演料ぐらいはって感じやねんけど、俺からしたらその深く何やろ考えてないっていうかさ、うん、あサメイちゃんパオオッケー、まあ、ちょっとこれや なるよな、うんうん、ちょっとこれになっちゃうからさあれやけど、え今は逆恨みなんかされてないやろ多分、うん、ああそうなんや、いい、まあ、せやな、一応教えてあげてんけどなカメラ振らへんようにって、うん、言うてできる人じゃないからさ、なかなか新キャラ出てきたら能力おー激アツやな、ケイちゃん激アツやな、ああいやほんでちゃうね、せっかくさケイちゃんにさ iPhone11 あげるって言ってた人がさもうあげへんてよやっぱり今日 LINE 来てたわ、ああ今日一日おとなしいしてたらな iPhone もらえたのに、
もう あげへんって、もうさすがにちょっとあれ見てて無理やわっつって、今日一日おとなしいしてたもらえたのにな、ほんま、ちょっとさすがに無理ですっつって、いやそれはヒゲ兄やな、それはヒゲ兄やけどぶっちぎり、うん、まあまあただやめるやめへんわな別に、 いつでも言うてくれたら OK やから言うたら、どこにある家の配信の環境ちょっと勘違いしてたけど、あれはもうベストオブや、あれダメや、アゴかピノキオ、いや知らんいつか、まあ、あの人も忙しいやろうしな言うたら、配信中毒なってる、いやいいことちゃう言うたら配信者として、いやそれ言ってんけどな、読み上げ下げろって、見てあげてね、一言だけでいいから電話出てください、もううるさいな、なんやねん、いや別に過疎にはならんやろ多分、ああそんなアンチコメえぐいんや、いい、でもあんまりアンチ煽りまくったらな、実害あるからな、まあ、気ぃつけてやりや、でヒコボン別にいいけど何いこは関係ない話せんといてな、なんや、もしお疲れ様です、なんやちょっと待ってくださいね、いやほんでか、今日ね、15分来てると思うんですけど、ケイちゃんがコラボしてて、ケイちゃんのこと用意してたらどうしよう、それなのに私山田さんのリスナーだからって言ってブロックされたんです、いや山田さんのリスナーだから、いや私個人になんか不満があって、ブロックするんだったらわかるけど、羽屋さんからパンを渡す、ありがとうございます、羽屋さんが助かります、リスナーだからって言ってブロックされたのは納得いかなくて私、だから山田さんちょっとケイちゃんのところに行ってくださいよ、腹立つわ私、誰からもな、いやだからブロックの理由がね、山田さんのリスナーだからってブロックされたんですよ私、腹が立つ私、だから私ね、私がケンちゃんのところに行けるんだったら行くけども行けないから、ちょっとそれどういうことか聞いてもらいたいんですよ、ね、ケンちゃんの性格がどうのかの知らんかなって話で私は、確かにね、あの 気がちっちゃくて、自分の思ってることが言えない人なのかもしれないけども、そんなんじゃこれから生きていけないでしょって話でしょ、自分の意思っていうものがあって、自分の心を持ってることを、ありがとう、ごこっこしょっけアイテム処理ナイスいいよ、ええよ、ちょ処理だけで終わらんとさ、あの匿名さん新しく買ってよ、ありがとう処理、処理じゃなくて買ってよ、ほんで何、全然聞いてないじゃないですか、だからちょっとティーちゃんにねもうちょっと言ってもらいたい私も、はいお願いします、いや本当に本気で、私もあの一応多少でも山田さんのことを応援してるつもりなんですから、
山田さんのリスナーじゃないんですか私。うん、リスナーじゃない。うん、あ、リスナーやな。うん、うん、うん、だってお願いしますよ。うん、はい、じゃあ失礼します。うん、はい、うん、あれ切れない、自分で切れよ。もうで、またなんか大事件です。また大事件です。また大事件です。小森さんが、私は名誉会長かどうか問題が来ました。うん、小森さんです。うん、すいません、小森さんが、うん、もう登場人物メンヘラしかおらんのか、うん、小森さんがあの名誉会長がどうのこうの、名誉会長でいいからもう、うん、どっちでもいいよ、うん、あのやりたかったらやっていいし、あの去りたかったら去っていい、どっちでもいいねんて、うん、えケイちゃん配信切っちゃった、行ったるか来るかケイちゃん、なんかコーヒーでも飲むか、えらった、はい2個パオゴソゴソ OK、 いいよ、うん、来るか、うん、来るかケイちゃん、うん、いや山田さんもう無理ですわ、山田さんもう無理ですわ、ああそんな枠エグかった、自分が撒いた種やん、 わざわざさ放送でさタイトル山田入れてやで、あっこまでやったらさそらそうなるやろ言うたらおうおう、そらそうやん、ゴミ拾いでもするか、こういやケイちゃんやコウちゃんちゃうわ、ゴミ拾いでもするか、ゴミ拾いでもするか、いいかいな、ゴミ拾いでもする、一緒に、いやいや俺はゴミやから、ゴミかゴミ拾ってもしゃあないやろ、ただ俺はいいねんで、別に感謝されたいからやってるとかじゃないか、俺はいいねんけどさ、軽度の知的者それはやばいやろ、それは言い過ぎやろ、来そうなるとかじゃ、リリーリリーさんまで言うてる、嘘やでしょ、一回電話してみるか、除霊しに行く、ケイちゃんの家、多分霊のせいやわ、ちょっとおこもりさん LINE ちょっと今やめて、ケイちゃん一回電話してみるわ、どうなってんのか、大丈夫かケイちゃん、大丈夫か、え、あかんの、あれさ思ってんけどさ霊おるんちゃん家に、そうなんすよ、
うん、絶対そうやって。レイのコメント流れてて、うん、なんかめっちゃ流れてて、なんかカーテンのところになんか女性と子供がついてるっていう、そっからなんか、まあ、最近なんかそんなのばっかしやから。俺さ、あの、もともと陰陽師の家系やからさ、除霊しに行ったろか。あ、いいっすよ、はい。うん、え、で、なんで配信終わったん？え？なんで配信終わったん？もう来たっすね、メンタルが。メンタルが来た。あこまであっちこめ流れるもんなんやと思って。かわいそうやった。 2×2×9 パワーです。あ、そうか、それがわかもうちょっと、それがわからんのか。あこまであっちこめと流れる理由がわからへんか。いや、わかってるんすけど、うん、いや、なんかもうなんか気力なくなってきたんすね、あこまでコメント流れたら。いや、でもさ、配信で頑張りたいって言ってたのにさ、そんなところでへこたれててどうすん。ケイちゃんあれやろ、ケイちゃん250人にアンチコメントされてんやろ、例えばな、人数で言うとな。ちょっとあれですね、うん、1週間ぐらいちょっとあの奈良帰って、うん、また奈良帰る、うん、急戻ってくる人。言っとくけど、俺炎上した時なんかな、ケイちゃんよ、3000人にフルボッコやで、言っとくけど。あ、うん、全然上やけどな。ちょある意味ちょっとほんまなんかあの、うん、笑いしか出てこうへんすけども、逆にもうなんか、うん、あーみたいな、うん、逆に楽しいっすけど。逆に楽しいんやったら切んなよ放送。いや、うん、もったいないやん。うん、うん、でもこんだけ人集まったらおもろい、逆におもろいっすけどね。逆におもろいんか、こんだけなんか叩いてくれて。叩いてくれて、なんで切ったん？いや、もうなんかおもろやったね。おもろやったね。なんかよう分からんぞ、マジで。うん、やっぱ向いてないちゃうかな。いや、向いてないことないよ、諦めんなよ、そんなすぐに。石の上にも3年っていうことわざあるぞ。うわ、ケイちゃん貯金箱落ちてる。ケイちゃん貯金箱落ちてる。入ってんのかな。入ってないわ。あー、お腹痛くなってきた。なんでやねん。これ何やこれ。マジで今日帰ろうかな。なんかまえちゃんとナナチめっちゃ怒ってるでしょ、俺に。まあ、ナナチは多分ちょっと怒ってたんちゃうかな。うん。やばい、もっと怒らしましょうか。もっと怒らしましょうか。さっきから何言ってんの。まあ別に。え、今さっきの今やで。あ、だから電話出えへん。あ、ちょっとごめん、電話出えへん理由は分からん。あ、うん、なんかコメントなんかおちょくった LINE 送ってきたけど、あいつおちょくった LINE 送ってきた。誰が？なんかラッとする LINE 送ってきたけど、あんたみたいな。うん、ナナチ、うん、意味わからんけど遅くったんじゃないじゃん。今日の一連の立ち回り鳩飛んでたからさ、言うたらケイちゃんの。いや、でもそんな別に毎度のことじゃないですか。いや、今日のはちょっとあれちゃうか。まあちょっと行き過ぎてる部分もあったやん、言うたら今日のはな。あ、うん、まあ除霊やな、多分な。いや、ほんまにこれあれっすね、ほんまになんか、うん、おるっす、ここで。ここ事故物件です、マジで。まあ、このマンション自体がやもんな。いや、ちゃんとマンション自体がじゃなくて、僕の部屋が管理人入った時に、うん、何もそういうことを教えてくれへんかったの。ああ、事故物件か。ほんま、絶対この部屋でなんか合ってるっすよ。え、これからケイちゃんの身にも何かあるんじゃん、そしたら。いや、もうすでに何回も起きてるじゃないですか。そうか。まあまあ、いろんな出来事多いじゃないですか、ここ引っ越してくから。前の部屋ってこんなんなかったじゃないですか、ここまでで大きい出来事。まあ、せやわな。って考えたら、ここ多分何かあるんですね。そうしたら僕死ぬんですね。いや、大丈夫よ。いやいや、
思うけど。なんか、誰ですか？あ、俺やな。除霊するわ。うん、多分除霊やわ、原因。なんかカーテンのところになんか、うん、水子の霊おるらしいです。女性と子供の霊が立ってるらしいです。うん、やっぱ除霊するわ。一応、うん、うん、除霊したるわ。もうそれしかないわ。うん、ちょっと待って、持ってきてるから除霊グッズ。え、ほんまにちゃんとするから、ちゃんとな。あ、ちょっと、もう、割とガチで、なんで笑ってる、ちゃんと除霊するから。ケイちゃん、読み上げの音、あとうるさいで。あ、もうちょい音下げたら読み上げ。それ、あれや、見てる方、多分しんどいわ。コメントの字、でかしたのか？字見えへんからか。あ、これ俺の見てんの、うん、あ、なにつけてるんちゃうんかいや。そうそう、ちょ、まえちゃんうまくやってんや。うん、え、まえちゃん怒ってんの？ケイちゃんという人間にっていうタイトルにして出したやん、前や。なや、みんなでいじってくんのか、お前、ほんま。え、でもさ、ケイちゃんその理論で言ったらさ、おもろいやんけ。あの、今日山田をタイトルにしてたやん、はい、自分はして人はしたらあかんは通らんからな。まあまあまあ、うん、それはせやね、うん、みんなでいじり倒したらええやん、それが配信やん。せやな、分かってるやん、それはみんなケイちゃんでさ、今数字取れるからさ。な、マエちゃんどないやってんだこれ、えつら。何やばいって。何普段絶対こうへんのに。だから何83人とかなってるやん。閲覧効果出てるやん。あとケイちゃんさ、ヒコポンがブロックされたっつってわめき散らかしてんねんけど、喋る今。喋らん、うん、喋るようじゃないです。え、ちゃうで、ヒコポンはただ解除してくれって言ってるだけやで。いや、僕ブロックしたんちゃうから。え、もう解除したったらええやん。だって別にいいもん。うん、もう別にいいやろ。ヒコポンは言うたらあれやで、応援してくれるで。うん、ヒコポン、そんなんない、そんなん言うなよマジで。はい、はい、もしもし、はい、ちょ、カメラ、はい。あのね、ケイちゃん、はいはい、どうしたんですか？私ね、ケイちゃんに何にも悪いことしてないんだけど、ああちょっとね、あの、なんでブロック、あんまね、深くね、あの、取らないでください。僕ちょっと今メンタルちょっとおかしいから、すぐブロック入ってただけなんで、はい、ああ気にしないで取ってください。でも、まだ解除するんで、はい、はい、解除するんで、はい、枠を割っての解除するっていう約束をしましたよね、私と。いや、でも僕はしてないと思うんですよ。全体も聞いてるし、はい、あ、その後だから解除の仕方が僕わからないんで、してなかっただけで、あんま深く考えないでください。あの、解除するんで。あ、じゃあ今山田さんに頼んでしてもらってください。あ、OK です、OK です。どうやって解除するか。いや、せんでいいで。まあまあまあ、うん、そうですね、うん、はい、なんでよ。ああ、すいません、すいません、あの、彦助さん。ちょっと本当に私そういうの大嫌いなんで。約束は守って本当に。私だってケイちゃんに対して何にも言ってないでしょ。ああ違う？私どっちかと言ったらケイちゃんを守ってる方だと思うんだけど。俺別に守ってくれないんで大丈夫ですよ。いや、それがリスナーさんでしょう。いやいや、大丈夫だよ。そういうこと言ってるからダメなんでしょう。いやいや、ヒコボンさん、ヒコボンさん、
除霊していいですか、ヒコボンさん。除霊していいですか。いや、いらないです、除霊は。ヒコボンさん、除霊。こんな感じでいけるんですか。ないから。ああ。いや、本当に。解除お願いしますね。はい。なんか、ほんだら、あの、解除した、解除したな、ヒコボンさん、解除したなんか、アイテムくれるんですか。あ、別にいいですよ。なんか、ただ、私も、飛ばしてる。生活を、ね。ああ、なんか。そんなに高いのもいいですよ。あ、全然、はい。150円のアイテムでいいんで、はい。お願いします。はい。はい。はい、それは大丈夫ですよ。はい、ブロックします。解除してたら。はい。はい、はい、お願いしますね。了解です。はい。はい。はい、約束は絶対男だから守ってくださいね。です。はい。はい。はい。お願いします。はい。じゃあ失礼します。しんど。しんどい。しんどい。しんどいっすね。しんどいか。しんどい。解除してあげたらせえへんの。やり方わからん。やり方わからん。ほんまにやったろか、はい、する気あんねんやったらどっちでもいいけど。全然解除して。ああ、ほんまに。はい。検索で行った方が早いか。あ、あったあった。これで解除する。え、名前を打ち込んで。あ、でもいけるし。どうやったんですか今。もう一回見しょ。名前を打ち込んでもいけるし。で、どこ押して、ここがベストかな。アカウントって書いてるとこ、あ、ちゃう、間違えた。設定っていうところから、設定、この設定っていうのを押して、うん、ブロックリストで、そうそうそう、夜桜のタイムブロックしてるん。うん、うん、こう、まあ、こう今のでいけるから。ああ、うん、オッケー。うん、うん、うん、ちょっとみんなに やり方見せてあげていい。 やり方、なちょっと みんな見てな。何でそこ強調して見せてるんですか。それ解除でいいっすよ。あ、解除でいい。解除でいい。分かった、しとくわ。はい、仲良くなりたいんで。そうか、はい、オッケー。え、俺そんなブロック入れた覚えないねんけど、その上の人は。ほんまに、うん、入ってたで今開いたら。いや、ごめん、それは分からん。えあれちゃん、わーってルーコボさんの枠コメント来てた時にヒコポンがそう入れられてるから。そうなんちゃう、多分。そういうこと。あ、うん、よいしょ。ちゃうか。いや、俺今回は触ってないで、これ、うん、触ってないぞ、うん、まあ、解除しといたから、言うたら、夜桜は。え、で、どう今日、疲れた。うん、あれっすね、たまにはストレス発散しないとあかんっすね、そうですね。あー、せやんな。うん、じゃなかったら、もう崩壊する。崩壊する。え、でも今日ガス抜きなったんじゃん。なってない。 え、どういう意味で。いや、分からんけど、なんか俺に思うこととか言えたしさ、言うたら。あ、ちょっと今除霊してるからな。うん、うん、飯食ったんかい。や、いや、昼から食べてない。食べてない。なんか飯食う。喉通らん。喉通らん。飯食えよ、うん、だって食べても吐くだけやから。吐くん。昨日も吐いてたし。昨日も吐いた。毎日吐いてるっすよ、最近。最近多分2日連続吐いてるし、食べたもん全部出てくるし。で、タバコばっかするから、その後ご飯食べへんから。タバコ抜けよ一回。あんのか、無理か、うん、え、腹減ってないよ、ほんじゃ。全然お腹空いてない。お腹空いてない。お腹空いてないけど
なんか腹が痛いです。胃が痛いです。胃が痛い。なんかムカムカする。飲み物とかは？飲み物は飲んでるし飲んでる。飲んでんの？はい。なんか疲れたっすね。これでだいぶマシになるから。これ結構効くから、マジで。ただ、割とガチで。うん。あ、おるわ、ケイちゃん。おる？あ、うん。で、俺、あれやん。ま、安倍の生命の末裔やからさ、わかんねえ。おるわ。自爆霊やけどな。ちなみにやけど。一番赤いやつ。そらそうやろな。うん。一番赤いやつおるわ。うん。うん、どうする？とりあえず枠痛いなとこ。誰に？新次さん。あ、せやな、うん。花屋さんじゃなくて？いや、花屋さんもうついてたら謝るんです。うん。え、除霊はいい？除霊の方がいるっすね。結構大変やけどな、払う。全然話聞かないよ。ケイちゃんのアカウント出てくる出てくる。解除したヒコポン。夜桜とセットで解除しとる。左回りこうか。規制かかってる？ケイちゃんが？え、ケイちゃんのアカウントに規制かかってる？え？嘘やろ、ケイちゃんやで。いや、かかってたら見られへんやん。アカウント規制ちゃうやん。ケイちゃんアカウント1個しかないのに、今配信見れてる時点でアカウント規制かかってないやん。謝罪文の文章、いや、そういうのは自分で考えなあれやろ、意味ないやろ、言うたら、言うたまんまにやるんじゃなくて。あ、おすすめ規制入ってんの、ケイちゃん。え、でもケイちゃん配信してないのにさ、おすすめ規制もクソもわからんくない？おすすめ持ってないのに、今絶対。うん。あ、なあ、せやんな。入ってない。ケイちゃんやっぱ女の霊やで、ほんで。あ、知ってるっすよ。あ、知ってる、うん、女の霊やで。しかもなんか子供と女性って言ってたんすよ。あの、ほんまケイちゃんこんな言ったらほんま悪いけどさ、うん、多分ここで死んでるわ。そうでしょうね。あ、うん、子供と女性やから。あ、うん、ここで死んでるわ。そうそうそう、うん、だからここダメなんですよ。だから最近変なことばっかしやし。俺もちょっと頭痛なってきた。しんどなってきたわ。しんどなるっすよ、マジで。ああ、うん。でさ、ケイちゃんほんま言いにくいんやけどさ、女の人今、あんたに抱きついてるわ。まずいね。あ、違う違う、俺持ってない持ってない、ほんまに。うん。なんか向こう連れて行きたいみたい。絶対いらんねんけど。どうする？逃げる。どう？除霊しようか？割とマジで。ええか？除霊してくださいよ。じゃあまあ、わかった、ケイちゃん。除霊するから、ちゃんとするから、はい、あれ、飲み物買ってきて。はい。何買ってくるんですか？お前の食い物と。え、セブンスターと雪印。なんかおるんですかね？うん、ちょっとおるねって。買ってきて。セブンスターと雪子。うん。あ、それやったら道具持ってこればよかったな、除霊用の道具とかあるんですか？いや、まあ紙あるから大丈夫。式紙作れるし。式紙、うん、あれやで、セブンスターと育児るしな。で、あと自分の食い物飲み物買っといて。
あ、いらんのか。サービスやで、ほんまやったら俺4万取るからな、それ。いや、森塩はあかん。ちゃんとあの自分で管理できる人じゃないと。ほんま4万取るとこやで。ほんまやったら。ガチやで、ケイちゃん。いや、これ あかんわ。特急やわ。そう、2体の霊がこう絡み合ってハイブリッドになってる。これやばいわ。ガチでやばいわ。あ、多分まあ、僕、安倍の生命の末裔なんですよ。そうそう、みんな多分知ってると思うけど、知ってる人は。これはやばいわ。これマジでやばいわ。除霊できる。で、まあ、せっかく除霊した霊さ、俺使いたいからさ、そう、式神に入れたいね。式神まず作ろう。そうでしょ。この紙使っていいかな。なんかちゃんとケイちゃん収入申告の紙あるで。ちゃんとやってるやん。あ、役所からこういう同意書みたいなの来んねや。あ、テレビあるよ、ケイちゃんち。しかもなんか引っ越してそのまんま、なんか同意書って書いてるけどな。生活保護法なんとかなんとかなんとか。写真だけ撮っといたのか。ケイちゃんの身の潔白の証明をしたらなあかんから俺が。まだミキサイやけど な何も入ってへんけど。寝る場所あるで、こっちに布団引いてる。ただこれかめっちゃ硬そうやけどな、この布団っていうか硬いけどな。 あるよ、給湯器さ、あの家についてんの結構怖いよなあれ。締め切って使ったら危なそう。いや、冬あったかいで、多分あの、ね、給湯器うちについてるから。あ、そうやで、これ布団会長の部屋より広い。ここ倍ぐらいある。ちょうど倍ぐらい広いね。あ、ちょっと給湯器あるで、ほら。あ、あっこに、換気って書いてるけどな、あれ抜くそう。こういう作り。あ、引っ越してん、ケイちゃん。前の家で騒いで追い出されて、その角部屋に移動。いや、8あると思う、多分トータルで言うたら。家賃4万7千やったっけな、確か。そのぐらいだと思う。お風呂ユニバ。略してユニバ。山田好き、俺も好き。安なくない？もっと安いとこあるで。ここ高い方やで、多分。4万なんぼとかやったら、4万7千やったか8千やったか、そんな前で。そら会場のテレビバカでかいで。あ、そうそう、同じマンションで移動。あの遺骨問題の時に騒ぎすぎて移動。そやな、正方マンションやな、ここ。笛、いや、西成で受けてるから、ここなんじゃない。ケイちゃん、タバコ一本パクろ。あ、そうやな、隣から壁パン来たよな。あ、特命さん、パン、あざそっけ、ありがとうございます。 M の人、ありがとうございます。使えへん。
ケイちゃん今お買い物行ってくれてる。うん。食べても吐くらしいで今ケイちゃん。食事取られへんらしい。そんなにメンタルやられてるか。この間でも松屋で死ぬほど食ってたけどな。いや、なんかいろいろあって荒れちゃうか。あ、さっきのバーでも履いてた。ちょっと休暇取ってみるとかいうのもような気するけど、休んでみるとかも、うん、あかんらしいわ。食べても吐くらしいわ。結構もしかしたらメンタル来てるんかもな、うん、あ、雑種もきつい。そんなひどいこと書いてるん、雑種。ちょっと見てみようか。ふわっち雑談たぬきエロ動画。よし。え、ケイちゃんで出てくるん？ケイちゃん。あ、出てけへん。なんでよ。ケイちゃんで出てくるのか。あ、出てきたわ。うわ、すげえな。もう4スレあるやん。これ ZK って書いてるやん。部長山田の専務。これか。うわ。確かにめっちゃ書いてるわ。ひどいなこれ、うん、けいちゃん頑張れ。また始まったで、おい、ここでここコメ欄にするムーブ始まったで、これすごいな、34人も見てるやん。ヤマピーチース、山田スキー始まったで、またこれ、おい、あ、私と付き合ってケイちゃんファイト、山田イケメンやな、山田だけみたい。1万ちょあげるわけないわ、お前。ケイいらんよ。めめしくて、めめしくて。彼氏なってくる、彼氏？和道より嫌い、和道より嫌い入りましたね。浄化。えぐいな、50人見てるやん、すげえな、おお、こっちのコメ欄止まったな。山田スキピ、これでちょっとは、これでちょっとはさ、あれちゃう、マシになったんちゃう、雑談たぬきも。今度俺の雑談たぬきです。本当、こじき根性すごいな。 ありがとうございます、山田こういうのをなんとかなんとか、気持ち悪いんだけど囲いって気づかないの、 K おもちゃにしてクソアゴ邪魔しゃアホ。ちょっと待って、 K ちゃん50人に対して俺10人少なすぎるやろ、やばない。ちょっと待って、全然増えへんやん俺と雑談の、やばない。ケイちゃん50人とか言ってたのに、今ここで映して、お、増えてきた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 よ、どんどん。武田鉄矢に似てきた、似てないから。増えてきたよ、少な。マジかよ、ケイちゃんの半分かよ。山田。え、みんなあれやで、悪金されんで。あいつ1000円。いや、じゃあ5000円渡してる。これでやっと27人。てかあれやで、悪金されんで、俺の顔とんな、山田は腹黒どうこう。山田は腹黒、
もうと投稿しといたちゃんと、はい、5000あげへんわ。よし、今日の日課終わったぜ。うん、ちゃんと自分で自分の悪口を書いておくと。よし、遅いな。うん、もう除霊も終わったけどな。うん、いや増えへんからな、雑談たぬき全然伸びひんから。うん、さ、除霊も終わったし。ああでもあれやねんな、今日30か、今日31。ああ、パオン、はい、お帰り、ケイちゃん除霊終わったで、完璧よ。何これ。あ、そうそう、それあれやん、ちゃんとやってるやん、収入申告えらいやん。これ住所変更する。あ、それ住所変更なんや。はい、やってるやん。あ、Thank you。え、自分の飲み物は？いや、飲み物ある。え、買ってけんかったの自分の。買ってます。なんで？え、ケイちゃん自分の飲み物は？いや、あるっすか。いらんの？なんでよ。え、お、え、折れたで。え、ええんか。どうした、ケイちゃん。どうした。え、どうしたの、ケイちゃん。つらい。どうしてん、ケイちゃん。思うこと言いよ。思うこと。ケイちゃん、ケイちゃん、どうしたん？広告流れてんだ、ケイちゃん。取り憑かれた？もしかして。え、前田くんに切れてるん？別に何も切れてないですか。あ、切れてない。うん、いや、切れてないらしい。充電が切れたらしい。え、俺に切れてるとかでもないよな。そうな、誰にも切れてない。え、何があったん？だって BGM 俺じゃないで。うん、え、なんかあったん？なくなって、ケイちゃん。なくなって。どうした、言うたらええねんって気持ちを。なくなって、ケイちゃん。え、帰るとこないから辛いんか。
どういうことですか。ああ、いや、分からん。なんか、なんで泣きそうになってる。え、なんか辛いんか。ケイヨ、聞くぞ。泣いてる。え、誰かに何か言われた。え、あれ、あかねちゃん関係ない。なんかアンチにギャーギャー言われてだるかった。な、何よケイちゃん。疲れた。疲れたか。辛い。辛い。な、何が辛い。生きるん辛い。生きるんが辛い。なんでの。それはなんで。なんでそこに唾吐いたもんで。あー、そういうことか。家帰りたいか、やっぱり奈良の。あ、じゃなくて、そう、まあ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 、うん、マジで疲れた。疲れた。な、何が一番疲れた。病院行く。あ、いやいやいや、ちょっとお前ちゃんとちゃんと、うん、聞いてもらったら、どうせ病院でただやん、言うてもよ。涙を隠して浮いたベイベーホー背にしてた俺も。カラオケに行きたいか。カラオケか。べてよ、うん、そばに。でもここは変わらない。でも I just me see you be all right。 銀太くんやな。そうそうそう、何してるんですか。いやいや、そらな、ミーハやから。ああ
カラオケに行きたい。いや、疲れたんす。疲れた。もう何もかもに疲れた。何もかもに疲れた。生きるに疲れた。生きるに疲れた。はい、もうね。うん。なんか違うのして忘れようかな。なんで？違うのして忘れようかな。違うのして忘れる。うん、そのナナチみたいなこと言うなよ。うん、あんたナナチに言ってたやん。いやあれは言うでしょ。僕はいいんですよ。うん、周りはダメなんですよ。うん。ルールあるから。あ、ルールあんの。ルールある。うん。ど何がどうしんどいんかさ言うてくれたらさあれやで改善の余地ありやで。改善の余地なし。ないなし。なんでな。改善の余地なし。なんでや。あ、俺もライター貸して。え、何があれなん、そんなにしんどなの。え、山田に疲れたとか。それ恋愛ソングやん。どういう思いで聴いてるの、その曲を。いやいや、いいよいいよ。どういう思いで。ああ、おう。こういう気持ちなんですよ。あ、その恋愛の方で今しんどいんか。いや、違うっすね。違うんか。それはどうでもいいです。それはどうでもいい、うん、ガチで。何があれが辛い。ちゃんと言うてくれたらさ分かるで。俺あんたじゃないから。何が辛い。ああ、なんでさ辛なる。いろいろ重なってるから。例えばそのいろいろの一個ずつ言うていってみよう。いや、言わんでもなんとなく分かるでしょ。なんとなくやったら分からんって言われたやん今日ルーコムさんに。ああ1個目は？え？何すかね？おう。でもさらに気が来たよ、マジダサい。どうもあり、ミスターロンリーナ。今日さ、感覚やけどさ、テテさん超えたで。いや別に。おう。ベースだね。ちゃんと超えたで。何が超えたんすか。いやだからテテさん超えたで。ケイちゃんっていうそのビッグコンテンツが。超一流やで今。終わりとガチで。こんな頭おかしいやつ、いないでしょ。まあまあ、比較対象テテさんやったとしたら。いや、超えたて。超えた。いえ。いけるで、多分。配信で。何の根拠なんですか。いや、だって俺多くを見てきたやん。やっぱり。実績あるやん。7年とかな。で今まあこのぐらいの立ち位置から見てな、あんたいけるで。
いやいや、時間考えろって。3時半でやで。なんかあるんですか ?3 時半で。ひらみの3時半で、この人数叩き出せるのって、やっぱあんたやで。いやいや。どんだけ来てるんですか?2000人弱。え、嘘でしょ?いやいや、マジやって。何で?法人にしたらさ、あんた社員にするわ。いえ。なんで?何するんですか?配信したろよ。配信業ってご提案出してくれるんですか?そうやで。やば。そう、その分の売り上げいただき出して。いや、なくても固定給は出るよ。あれ、ほんまやったんですか?ほんまのこと、ほんまの気持ちで言ってるんですか?ほんまに言ってるよ。ほんまに言ってるよ。それをなんか、当てにしてたんですけどね。当てにしてた?そりゃそうでしょ。そりゃそう。そりゃ固定給を求めるでしょ。不安定やのに今。ああ、まあそうやな。不安定ちゃうやん、生活保護もらってない。不安定です。なんで?だから自由に使えるお金ないじゃないですか。家賃抜いた分が自由に使えるんじゃない ?7 万で足りひん食通に行ったんです。足らへんか支払いとかしてご飯食べて、タバコ代大きいから1万5000円くらい行くし。タバコ代はでも。で、髪の毛でしょ?タバコ、髪の毛は、そのインフラじゃなくてユーティリティやん。そっからのご飯代っすよ。まあご飯はインフラやわ。なんか3万とか行ったら、もうその時点で。多分15日が限界じゃないですか。15か持って20。やっぱ取り憑かれてるんかな、例に。除霊したけどな、ちゃんと。払っといたけどな。めっちゃタバコ吸うやん。普段おる時もそんなにバカバカタバコ吸うの？そうなんや。多分配信してたら1、2時間で多分1箱なくなってる。ああ、それはでも分かるわ。まあそこまでは吸わんけど俺。いや、多分普通に3箱。1日？ああ、全然俺より吸うな。1箱でも結局なくなったらまた買いに行くじゃないですか。タバコ代だけで1日1800円か。ほらさ、配信したらさ、タバコもこじきしたらいいんちゃう？ケイちゃん、セブンスター吸ってます。僕吸っちゃうっすよ。はい、あの、閲覧目的で尋ねられる方ちゃう。あ、違うの？そんなん言ったらあかんよ。あの、こんぐらいは食べますよ。あれ、でも僕ナイスついてないっすよ。え？ナイスついてたで、昨日見た時。そうなんすか。あれ、理想とか1位とか言うと5万円とか入るんですか？5万もくれるわけないやん。なんか誰か言ってた。あ、それ盛られてる。リスワン1万円。ポイントはだから。だから1万ポイント、リスワン。もうリスワン意識してんのか。おお、志高いな。いや、一回ぐらいリスナー狙いに行く日作るか。来月のな、ケイちゃんの枠で。その間あれやで、14時間回さなあかんで、リスナーに行くんやったら。あ、それはいいっすよ。それいけんのか。でもそれぐらい分回しちゃうの取れないでしょ。無理やな。中途半端になんか切ってたら。まあそれか藤沢奈々の家行くかどっちかやな。そこ行きたいですね。そこ行きたい。そこ行きたい。そこ行きたい。ほら。ほらあれやん。配信で得た金ちょっと貯めといてさ。それをあれやん、交通費に使ったらやん。夜行バスで行っていいですけどね。ああ、まあ夜行バでもいいよ。藤沢奈々さん。絡みたいみたいです。いや、7円のメリももう止まってるよ、絶対。
本当かよ。いや、7位見てるよ、絶対、うん、山田くんの最近横にいる人みたいな、うん、ちょっと興味あるけど、うん、似てるっすね。似てるやろ、喋り方やわ。似てるやろ、いいとこつくっすね。あの子いいわね、うん、ケイさん、俺帰ったら配信しよう。いや、明日はなんか、うん、トム聞こえるから、うん、それでなんか家行くわって、俺もう外全然いらんから。ああ、そうだ、ハロウィンって言い出したから、うん、見えんとか人通り多いのおったらいらんから。うん、あ、明日家でやる、家来てくれるって言ってたから。うん、ケイちゃんが配信すんねんで、ケイちゃんがな、ちゃんと。タバコ吸うねんな、一日。いや、俺言うんですよ。ああ、コメラやっぱ荒れた。ケイちゃんがさっき枠やってた。ちょっとトイレだけ貸してな。ああ、ほぼアンチ。ああ、そうなんや。200ぐらいほぼアンチ。ほぼアンチか。あとトイレの電気切れてるやん。え、ボタン押したらつくんすよ。え、つくんや。そっちちゃうでしょ。こっちちゃう。そっちちゃう。どこなの、トイレの電気。それ横っす、横っす。あ、つくんか。あ、ほんまにつくわ。大切な君といたあの夏の夜は今も忘れられない思い出。上機嫌よ、結構。結構上機嫌じゃん。綺麗。え、機嫌いいじゃん。いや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 、何言ってるんですか。え、機嫌良くない。いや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 。会えない距離。会えないのに。まだ寝れへん。寝られへんのか。え、一人になったら不安になる。そうっすね。あ、そうなの。一人になったらあかんの。でもずっと配信してるっす。おう、考えるからね。考える。仕事しよう。仕事しよう、うん、一回もしたことないよ。な、何の仕事したら楽してお金もらえる仕事。楽してお金もらえる仕事。配信ちゃうん。まあまあまあ、あ、配信やっぱ楽じゃない。あ、楽ではない。楽じゃない。あ、そんなに認識が変わってんや、うん、うん。いいかい、メンクリかなんか行くか。え、そうっすか。え、メンクリ、メンタルクリニック。 S の方じゃないですか。S はあかんよ、捕まるよ、うん、そっち。あ、ちゃんと病院、ちゃんと病院。 S の方じゃないですか。あ、その、あ、元気の前借りじゃなくて。あ、そっ
そう、ちゃんとした面食い、うん、結局あんたみたいなタイプどうせ切り目でおかしになってまうて、うん、そんな S なんかやっちゃったら、行くか、ほんまにしんどいやったら精神的に面食り探しといたるから、いつでもいいよ別に、決心ついたら。はい、パオン、あざす、匿名さんありがとうございます。この人それこそさ、ルーコブさんとかに連れて行ってもらったらいいんちゃう。やば、担当あの人やから。それか花屋さんに闘魂注入してもらう。そんな急に言われても困るわ、うちなあんなえっとな、そうねんけど上手に言われへん、せやけどめっちゃ好きやねん、ちとあたしの街離れてるけどよって聞きたいから、時までのお守り、指輪と合鍵、カフェイン取りすぎちゃうか。いや、あれやで、カフェインの過剰摂取はあれやで、脳の一時的な興奮状態になるから、ああ、うん、食生活も変えたら、カフェイン取るのやめて。俺もさ、大昔企画でさ、モンスター7本飲んだらさ、心拍数めっちゃ上がったもん。2本か3本できついです。ああ、俺7本飲んだで。